寒い部屋の中、寒いな。はい、どうも、皆さん、こんばんは。ワドツです。今日はですね、2019年3月の7日、夜中の2時55分です。よろしくお願いします。まったり雑談やっていきましょう。よろしくお願いします。お疲れっす。まったりやりましょう。お疲れっす、お疲れっす。毛布ね、欲しいね。毛布欲しい。めっちゃ寒いよ。あ、そっか、暖房器具今日届くはずだったんだ、忘れてた。寒いね、暖房ない、寒い。さすがに今日息は白くないからまだ耐えられるけど、昨日なんか息白かったかんな、この部屋。えぐいよね。寒たんだよ。今日ご機嫌斜め、そう？いや、今日がどうとかじゃなくて、なんかネガティブな感情を持ってる人は嫌いなんだよね。ネガティブな感情を持ってる人といると、バイブレーションだよね。バイブレーション。なんかハッピーになりたいから。お腹すいたな。はい、ワードツー。楽しく過ごしたい、楽しく平和に過ごしたいだけだよ、俺は。まったり、温厚な性格だから、のほほんって、のほほんって暮らしたいだけ。平穏大好き。まったり楽しくね。生きてる間リラックス。肩の力抜いて楽しく過ごしたい。布団持ってこようかな。めちゃくちゃ寒いな。で、誰かが誰かを攻撃するんだろうね。何なんだろう。何が楽しいんだろう。全然わかんねえな。手つないだり、美味しいものを食べたりしてる方が楽しいのにね。好きな人と手つないだりさ。好きな人とデートしたり。遠距離恋愛否定派ですね。遠距離恋愛が成立するわけがないと思ってますね。セックスをしなかったりとか、身近にいないのに人を好きになったりとか、成立するわけがないよね。俺は遠距離恋愛は意味が分かんなくて、一緒に毎日を過ごすたりとか、そばに一番いる人が結婚するべき人だと思ってるから、俺は3日連絡取らなくなった人はもう恋人じゃないと思ってるからね。
3日一緒にいない人は恋人ですらないっていうか他人でしょ、それ。俺は否定派。遠距離恋愛は存在しないと思ってる。なんか気持ちだけはつながってるんだっていうのは幻想だと思ってて、一緒に生きて一緒に生活する人がパートナーだと思ってるかな。だって本当に好きだったら一緒に部屋の空間にいたいと思うじゃん。それが普通でしょ。だって会わない人を好きっておかしくない？いや、ずーっと一緒にいる人だよ。ずーっと一緒にいる人。会うっていう概念がおかしくて、共に歩んで共に生きていく人がパートナーだと思ってるから、会う頻度じゃなくてずっと一緒にいたいと思うし、ずっと一緒にいる人が結婚すべき人だと思う。結婚っていうか恋人って呼ばれる人だと思う。そばにいてついていきたい。一緒にずっと一緒に歩いていこうっていう。俺はだから恋人っていうのはそういう存在だと思うのよ。3日会わなくても平気な状態って恋愛じゃないと思うのよ。繁忙期だね。繁忙期。繁忙期からぐっと抑えたかな。繁忙期まで行きましたね。都合のいい異性イコール恋人ではないかな。一緒に共に歩んでいきたいっていう人が俺は恋人だと思うけど、この人といなきゃ自分が確立できない、この人のために何かがしたい、この人と一緒にいたいって思う人が恋人だと思うな。俺の中の恋人の定義はそうかな。和道占い師、名前占い久々に聞きたいです。じゃあやりましょうか。私、名前占いという100%当たる占い師なんですけれども、皆さんが、女性の本名の下の名前を適当に言ってください。100%当てます。皆さん適当に下の名前、女性の下の名前を書いてください。はい、じゃあ行きましょう。用意スタート。どうぞ。みゆきは、少しおてんばだね。エリは、ちょいブスだね。ま行の女はデブだね。ゆかは、ちょっと待って、早い早い早い。かよはね、パワー系だね。かよは絶対パワー系。運動能力抜群。はい。ネタ、アコ。アコはまあ、ブスだけど歌がうまいね。はい。どんどん行きましょう。ネタ的な名前はスルーします。マジの名前だけやります。はるみはね、美人なんだけど、幸が薄いね。はい、以上です。はい、今日も100%ありがとうございます。当たってたでしょ？当たってたでしょ？すごくない？ 100% 当たるからね。100%外れなしだから。ありがとうございます。今日も100%当たる名前占いやりました。全部当たってたでしょ？外したこと一回もないから。当たってるでしょ？100%当たってたでしょ？ すごいでしょ？ 名前で、女の子は名前つけた時点で人生が決まってるんだ。外したことない。もう超能力持ってるから俺。すごいでしょ？男もやってみる？男はわかんないからやってみようか。じゃあ男の名前占いやります。下の名前、本名を書いてください。どうぞ。男もやってみようか。男もやってみよう。
はい、じゃあ男の名前適当に思い浮かべて、本名。悟はね、ガリ勉なんだけど、そこそこの成績。亮は野球好きだね。浩二はね、うだつが上がらない。正樹はヤクザになった。龍太の龍の字によるけど、龍太は親父がヤクザ。大輔はね、飲食店で働いてる。健太郎は中小企業で働いてるね。大地はちょっと思い浮かばないかな。ひろしはね、口数が少ないね。はい、以上です。当たってた。当たってたでしょ。的中率どうだった？当たってた。男もいけるんじゃないかどうだろう。当たってたかな。名前占い結構当たるからな。怖くなるぐらい当たってた。あ、じゃあ男もいけるんだね。ヤクザでしょ？当たってたでしょ？すごいでしょ？名前占い。100%当たるからね。天才なんだよ、多分。なんでなんだろう。これ外したことないんだよね。外したことないんだよね。すごすぎるでしょ？なんか子供の頃から持ってる特殊能力。名前で人生。だから姓名判断は俺あると思ってるんだよ。姓名判断はあると思ってて。なんか俺画数とかじゃなくて、音の響きとか、そのバックボーンが、要はね、わかるんだよ。なんか親がこういう人だろうなっていう。親がこういう人だから、こういう名前がついて、まあこの子こうなんだろうな、みたいな。大体見えるんだよね。不在届見てないね。ニーニーお疲れ。こんばんは。まだ見てないね。お疲れお疲れ。寒い。まあこれはなかなかすごいですよ。自分でも特殊能力だと思ってるよ。まあ何の役にも立たない能力だけどね。 何の役にも立たないけどね。占いは全く信じないけど、ただ易学としての占いは信じるけど、オカルティックな占いは信じない。いや、統計学としては信じるっていうか、それはことわざとか、その迷信とかも同じだね。ジャック・ダニエルのパーカー、これ安いよ。3000円ぐらいでアマゾンで売ってるよ。全然売ってる。要は、占いの特徴って、当てはまるところが3割あったら当たってるっていうの。だから適当に抽象的なことを並べていくと、当たるんだよ。自分に当てはまる。例えば、何々、何々、何々の運勢を持ってる人は温厚な性格で、とても、なんか、人に優しく、人当たりが優しいですとか。いや、抽象的じゃん。で、そういうのをバーって書いていったら、3割当たってたら、ああ、この占い当たるんだっていう心理がある。要は共感をするかどうかだ。7割外れてても人間って読み飛ばすのね。そもそも脳の認知の問題で、人間ってその共感をするために言葉っていうコミュニケーションとか文章とかコミュニケーションを編み出してるから、なんていうのかな。例えばさ、身長170センチとか具体的なこと書かないでしょ。曖昧に曖昧に。初見さんいらっしゃい。和道さんが旦那にそっくりでドキドキする。俺にそっくりなの、旦那さんが。別にドキドキしないでしょ。こんばんは。初見さんいらっしゃい。もしよかったらフォローしてください。どんだけ似てるんだろう。
旦那さんイケメンだね。旦那さんすごくいい旦那さんだね。ものすごいイケメンだね、旦那さん。いい旦那さんだね。理想的な旦那さんだよね。いやいや、そういうことでしょ。違うの。そういうことじゃないの。ああ、コンティニューコインが足りないんで、ふわっちの人、コンティニューコインお願いします。コンティニューコインが延長できなくなっちゃってる。皆さん、コンティニューコインお願いします。顔、髪型、すべて似てます。かっこいいです。ああ、すごい、素晴らしい旦那さんだね。理想的な旦那さんだね。コンティニューコインありがとう。ありがとうございます。ありがとう。照れるぜ。なあ、彼女欲しいな。全然モテねえよ。彼女、素敵な人と出会いたいな。ダメだ、落ち目だな。全然モテねえ。告白されたいな。和道さん抱いて。和道さん抱いてください。一晩だけでいいから抱かれたいんですって言われたいな。言われたら抱くね。 抱くね。枕営業だね。 もう全力枕、全力少年。 全力中年だね。枕営業開始だよ。抱くでしょ。抱くよ。彼女もいないし。いや、どうなんだろうね。結婚とか、俺のこと好きになる人とか結婚願望とかないと思うよ。いや、のりこ別れたもん。今彼女いないもん俺。クリス・オダウド、クリス・オダウド、クリス・オダウドっていう人がいるの？調べてみようか。クリス・オダウドって誰だろう。 似てる。腹立つわ。すぐ。すげえ似てる。これ似てねえよって言いたいけど。 すっげえ似てて笑うんだけど。 これは似てるな。 これ否定できねえな。 似てるな。 腹立つな。 クリソツじゃねえかよ。何これ。 超似てるんだけど。 こんなに言われて似てると思ったの初めてだよ。めっちゃ似てない？っていうか自分なんじゃねえかって思うもんね。すげえ似てる。どういうことこれ。どうなってんだろう。なんかこの DNA 入ってるよね、絶対ね。俺の中にこの DNA 入ってると思うもん。似てるよね、すごい。これはマジで似てない？ すげえ似てて笑うんだけど。これは似てるわ、クリス・オダウド。そっくりだよ、ほら。顔のパーツが中心に寄ってる。まあ。いや、これ本人って言ってもいいでしょう。超似てる。っていうか、親父に似てるもん。親父に顔がそっくり。
超似てる。似てるわ、いるんだな、こういう人。そっくりさん。いや、似てた。こういうの大体似てないんだけど、否定できないぐらい似てた、今。クリス・オダウド。多分ね、遠い遠い先祖がつながってるんだろうね。すっごい遠い。いやー、これは似てたな。でも俺の親父もこういう顔で、もっとなんかこう、彫りが深いっていうか、キッとした顔で、締まった顔、優しそうな感じじゃん、このクリス・ホダウドは。もっとね、親父もやっぱこういう顔だもんね。すげえ似てる。すげえ似てる。なんだこれ、気持ち悪いな。ハゲ方も似てるもんね。ハゲ方も、鼻の、もう寄り目具合も、すげえな、ここまで似ることってあるんだ。すごいね。これは何の人なの？クリス・オダウドって。何の人、この人は。俳優なんだ。え、何？あ、ご飯だって。ガシャンガシャンやってる。ご飯よこせ、だって。ちょっとペコにご飯あげる。
ょう。マド監督のクオリティって健常者にありがしがたい世界観だと思う。どういう意味かな、何が言いたいんだろう。別にあどういう意味なんだろうな。あでもそれはなんかすげえ自覚があるっていうか、子供の頃の経験なんだけど、小学何年生だかな、あれは何年生だったかな、小学ね1年生2年生の同級生に重度の発達障害抱えてる男の子がいて、もう知恵遅れというか言い方悪いけど、あの知的障害持ってる、でも普通学級に通ってて、でも数学とかあの俺より点数高い小学校の同級生がいて、でそいつと仲良かったの。でも明らかに障害持ってるんだよ。でそいつの家に遊びに行った時に、何回か遊びに行ってたんだけど、普通に友達だと思ってて、でそしたら M 君って言うんだけど、そしたら M 君のお母さんが泣いたの俺に、ありがとうって、友達でいてくれてありがとうって。で俺その時怒ったの、お母さんに、 M 君の友達なんだからそういうの良くないよって言って。で今考えると俺が発達障害持ってたからなんだよね、それを差別だと思った。お母さんが泣くっていう当たり前のことなのに、お母さんは多分嬉しかったんだと思うの、あの普通に友達として接するから。であと俺よく同級生の普通の友達で言われたのが、障害者に対してそういうこと言うなよみたいな。俺例えば障害者の子にちょっかい出されて嫌な子するとやめろよとか本気で怒んの、普通に普段接してても、お前障害者にそういうこと言うなよみたいな、いやそれが差別なんだっていうことをよく言ってて、なんかそれを思い出したな。はい、おやすみ。大好き、誰なんだろう、大好きって言ってくれる人が誰なのか気になるな。誰だか分かんないけど、ありがとう、大好きでいてくれて。なんか嫌だな、知らない人に大好きって、好きなら好きで、そう、それがすげえ。だから俺は健常者も障害者もないと思ってて、それがうまく表現できないな、言葉にできないな。孤立はしてなかったね、正直孤立はしてなかった、のりこなのかな32号さんは、どうなんだろう。なんかその障害者っていう、まあ蓋開けてみたら俺が発達障害持ってたからなんだけど、俺は健常者と呼ばれる人たちの方が狂ってると思ってたけどね、普通って言われてる大衆の人たちの方が俺にはおかしく見えてたな。愛はどつ中学校の時も別に変わらずだね。お金がないからですね、金がないからですね。だからその普通っていうのが俺は偏見だと思ってて、普通なんてものは存在しないんだよね。普通なんてものは存在しない。個性があるだけっていうか、普通という平均値っていうか中央値っていうのかな、幻想なんだよね。普通の人なんかいないんだよ。普通の人、大衆はいるけど、俺は大衆嫌いだけど、普通の人なんて価値観が違うんだよね。自分が思ってる平均値だから、普通っていうのは。まあ所有してる本は全部読んでますね。お茶箱ありがとう。
ああ、できればコンティニューコインいただきたいですね。ニンニの子供は4月から中学も支援クラスで活動は普通のクラスで授業にも参加する。あ、そうなんだ。おお。支援クラス。2時間の映画を撮ると言ったら30分のショートフィルムになったり。は？俺もともと30分でずっと言ってるけど。2時間の映画撮るなんて言ってないですけど。コンティニューコインありがとう。久しぶり。そもそも俺は2時間の映画撮るなんて最初から言ってません。話を変えないでくださいね。2時間の映画撮るなんて最初から言ってません。人の話聞いてください。最初からショートフィルム撮るってずっと言ってますよ。なんで自分に入ってくるお金は自分のお金だよ。これ誰も騙してないよ。風船ありがとう。アクセサリーね、もうちょっとだね。もうちょっと、もうちょっとですね。ねえ、25号さんね。ホラー映画ではないよ。ホラー映画ではないよ。でもあんまりジャンルにこだわらなくてほしいんだよね。先入観持って見てほしくなくて。あ、和道が作りたかったのこういうものなんだっていうふうに見てほしいかな。あ、こういうものかっていう。和道っていうジャンルだと思ってほしいね。和道っていうジャンルだと思ってほしい。なんか別に。その、なんだ、ジャンルにこだわって作ってるわけじゃなくて、俺がいいと思うものを作って、それがカテゴリーがどうなるのかなんてあんまり興味ないから、俺の世界観に楽しんでほしいが、俺が作る世界観を。好きだね。定期ありがとう。定期ありがとコンティニューコインありがとう。思考の自由ね。いい言葉だね。どうだろうね。何人見るんだろうね。
何人見るんだろうね。どうなんだろうね。たくさんの人が見てくれたら嬉しいよね。いい人生送ってな、ありがとう。ありがとう。予算じゃないとは思うけどね、まあ、最低限作れる環境だっていう本当のギリギリの最低限って考えて300万の予算作ったね。低予算でも面白いもん作れると思うよ。ただゼロでは作れないけど、さすがにゼロでは作れないけどね。なんかちゃんと作りたいものを作ってる人は面白いよね。うん。ちゃんと作りたいものを作ってる人は面白い。初見さんいらっしゃい。カリカリって何？リスナーがってこと？どういうこと？コンティニューバカありがとう。誰がカリカリしてんの？ロッキーも低予算だもんね。ロッキーいい映画だよね。見たことないけど。より面白さは間違いないよ。そもそもなんだけど2時間って俺は言ってないのね、47号さん。そもそもなんだけど最初から30分って言ってんのよ。だから別に2時間作るって言って投資して30分だったら文句言うのはありだと思うけど、そこはね。だけどそもそも俺は言ってないっていう、それがなんか違うんじゃないのって思うかな。それはダメでしょうっていう。
ねえ、だから伸ばすとかじゃないと思うし、ほんとそれ。ほんとそれよ。耳痛くなるよ。なる。部屋赤いよ。そもそも金出してなくて文句言ってる人ばっかりだかんね。実際金出してる人からクレームなんて来ないよ。後ろ赤いの綺麗、ありがとう。ライティングってやつだね。そのライトが持つ印象って、ライティングって言うんだけど、人の表情とか部屋の雰囲気とか全然変わるんだよ。ライトってすごく大事。いや、動画じゃないんで、映画なんで。まあ、ライティング、ツイートですごくいいのがあったから、シェアするけど、そのライティングってこういう感じで、これがライティング。その、被写体が一緒なんだけど、ライトで全然変わるの分かるかな、これ。分かる。その、全く同じ被写体で、ライト変わるだけで、これだけ表情が変わる。これがライティングの、なんだ、ライティングって呼ばれてるものだね。照明さんが専門技術でやってることで。すごいわかりやすいよね。映画館で上映するか、動画としてやるかじゃないのかな。一応、その映画館で上映しないと映画っていう定義じゃないっていうのは明確に出てるけどね。そう、これがライティングね。ライトでホラーなのか、ビューティーなのかとか、表現が変わるっていう。光一個でこれだけ変わるんだよね。イケメンになれるかどうかっていうか、そもそもイケメンかどうかっていう定義だよね。ああ、まあだからお金がなかったらアイディアだよね。ハートプレゼントありがとう。ハートプレゼントありがとう。映画館で上映されたら動画じゃないんだよ。映画なんだよ、区分は。頑張ります。ありがとう。まあ、ライト消したら普通の部屋だよね。こんなの、ほら。鮫島さんっぽいでしょ。ライト消したら。これも表現なんだよね。意図的にやったら表現。ライト一発でどれだけでも変わるっていう。変わるでしょ。だから、その映像の勉強してると面白いよね。ライトで意味合いが全然変わる。音もそうなんだけどね。音には音の専門技術があって、ライトにはライトがあって、解釈じゃなくて一般的な話ですね。一般的な話です。日本語の話です。僕の意見は介入してません。解釈の問題ではありません。一般論としてってことです。僕の解釈を話したければ話しますけど。イケメンに見えてきた。 それは眼科に行った方がいいかもしれない。 視力が低下してる可能性がある。変わるよ、光は。まあ、じゃあもっとやると、まあライティング、よくまあホラーとかでし、もうホラーっていうか、まあ一般的に知られてる手法で言ったら、ライティング、例えば、まあ、懐中電灯を下から当てるとなんで不気味になるのかって、太陽って必ず上にあるの。
だから下からライトを当てるっていうのは、意図的にやらないと起こらない現象なのね。だから、そのホラーでは下からライトを当てるっていうのが定番なんだよね。不気味なの。普段見慣れてない違和感のある顔なの。だから、その違和感は何なのかって、太陽は上から来る、照明は上にあるもんだっていう先入観。そこの無意識、不自然さ。だから、その不自然を演出するときに、下から。そう、太陽なんだよ。絶対起こらない絵になるっていう、下からこうやって。お化けは絶対下から当てるのが多いじゃん。怖いが何なのかって話だね。怖いとは何なのか。要は脳が、何これ変っていう先入、揚げ足取りに来たの、11号さんは。日本語が通じないの。こんばんは。映画監督ですね。はい。映画監督やってます。作品は今作ってますね。はい。今作ってますね。はい。今作ってるという日本語わかりますか？いい感じです。はい。口の中、口の中目が真っ黒になる、あれ怖いですね。ああ、だからまあ、それもだから絶対に起こらない現象として書くんだろうね。怖いっていうのは知らないってこと。知らないものを演出するっていうのは怖いっていうことだ。怖いイコール知らないだから。いや、いい感じはいい感じですね。まあ、今作ってますよ。いろいろと。それは、いろいろとやってくんで。あやこさん、塗ればやりたいって言ってくれてますね。いや、僕は他人の放送にあんま口出したくないですね。人の生き方に口出したくないんで、どこで何をしようが勝手だと思ってますね。僕に迷惑をかけなければ。まあ、系統を言うの、まあ否定的で、なんだろう、ジャンルとかって監督って別に決めないと思うの。ただ TSUTAYA とか映画配給会社とかが便宜上言うだけで、監督名で言うのが正しいと思ってて、監督は自分がいいと思うものを撮ってるだけじゃん。何々作品、誰々、宮崎駿作品の世界観いいよねみたいな。僕は僕が作りたいもの作ってるだけで、別にジャンルにこだわって作ってるわけじゃないですよ。僕がかっこいいとか楽しいとか悲しいとかを表現するだけで。まあ、でもあんまりにも聞かれるんで、サイコサスペンスっていう一番近いものを言ってますけど、映画を作ってますね。頭の中でできてなかったら映像化はできないですね。偶然できるということはありえないんで、クリエイターが作るものに。意図して全部作ってますね。完成は、予定は2020年に公開するよスケジュールで動いてますね。それが早くなるのか遅くなるのか、わからないです。頑張ってますね。長いっすよ。めちゃくちゃ長いっすよ。
はい、こんばんは。まあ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 、映画の話ですね。僕のライフスタイルですね。何のためにじゃなくて、僕が好きだから配信をやってますね。15日分くらいからにしてみてはってどういうことですか？15日分くらいからにしてみては、日本語の意味がちょっとわかんない。15分？いやいや、30分でやりますよ。スタッフは今、メインスタッフは7名ぐらいかな。ボランティアスタッフが4名。もうボランティアスタッフが20人ぐらい欲しいのと、もうどうしても欲しいのが助監督、照明、音響の3人かな。助監督が欲しいっすね。ビタビタに俺についてくれて、もうゴリゴリ一緒に同じ気持ちでやってくれる人が欲しい。助監が欲しいっすね。できれば助監は女の人がいいかな。ですね。カメラマン、プロデューサーさんとか、プロでやってる人もいるし、アマチュアの人もいる。いや、スタッフさんは集まってますね。カットっていうのは、まあ、助監督か、監督ですね。まあ、監督かな、カットをかけるのは。いや、プロの人いますけど、スタッフで。なんで決めつけるんですか？ディレクターって監督のことなんですけど、大丈夫ですか？ディレクターって監督で、僕、監督って名乗ってるんですけど、大丈夫ですか？ストーリーはね、3つの物語を並行して、1つの物語に完結するようなストーリーですね。2にはスタッフに入ってないね。自主制作、インディーですね。いや、僕は配信でいろいろやってますけど、普通アナログでやりますね。僕が映像のこと詳しくないとカメラマンに指示を出せないので。ディレクターと監督って違うと思ってるんですか？じゃあ、ディレクターズカットって何ですか？ディレクターね。はい。ディレクターとは、演出家、監督。監督って書いてありますけど。監督って書いてありますけど。で、よくディレクターズカットとか聞いたことないですか？ディレクターって監督のことを世間一般で指す感じですね。ありがとうございます。コンティニューコインありがとテレビ系の人なのかな？いや、俺、映画撮るって言う前から俺は ディレクターの意味は分かってたけど、コンティニューコインありがとね。いや、俺、大手になるつもりないんで。いや、下っ端かどうかとかどうでもよくて、役割としてね、役割として助監督が欲しいっていう。下っ端かどうかとかどうでもいい。みんなで作るもんだから。上とか下とかないでしょ。顎で使うつもりはないですね。どの作品が好き？インディ・ジョーンズ好きですね。
インディ・ジョーンズ好きですね。コンティニューコインありがとう。サンキュー。ありがとうございます。ああ、今日はね、CG 覚えたね。ありがとう。風船ありがとう。いえいえ、とんでもないです。ありがとうございます。助監督はなぜ？助監督が一番忙しくて、総合的な管理能力が高いから、あと男は飛ぶっていう、テレビ業界の人も映画作ったことある人もみんな言う、助監は女だっていう、女房役とは言ったもんで、で女の人の方が機転が利くし、俯瞰して物事を見れるから、あとタイムスケジューリングとかうまいし、女の人の方が向いてるって言われてる。だから助監は絶対女の子がいいって言われてるね。コンティニューコインありがとう。ディレクションができるなら自分で監督やった方がいいんじゃないですか。やり遂げるつもりで頑張ってます。そうそう、同時並行でいろんなことができるから、そうそうそう、あと冷静な判断ができるっていうのでかいよね。コンティニューコインありがとう。電話いいよ、かけてきなよ。LINE かけてきていいよ。わあ、お茶爆ありがとう。ニンニ、お茶爆ありがとう。今日一発目のお茶爆ありがとうございます。ニンニありがとう。そうだね、マルチタスク。ありがとう、ありがとう、ニンニ。いや、俺はこの監督は情熱があればできると思ってるけどね。一番大事なのはパッションだと思ってる。ありがとね、ニンニ。ツイキャス同時っすね。コテハンがいい人はツイキャスでって。うわー、ありがとう、ニンニ。お茶爆100ありがとう、ニンニありがとう、サンキュー。お茶爆100ありがとう、ニンニ。ありがとね、ニンニ。いつもありがとう。ありがとう。資金は、まあ、今も募集してますね。スポンサーさん募集してます。わー、すごい。ありがとう、ニンニ。お茶爆50ありがとう、ニンニ。ありがとう、たくさんありがとう。サンキュー、ありがとうございます。ありがとう。いや、ニンニはもう5年リスナーやってるからね。古い付き合いだ。ありがとうございます。たくさんありがとう。すげえな、今までの分をくれた。 ありがとう、サンキュー。公開、いや、単館上映ですよ。単館上映です。ブロック解除してくれんと電話できんのって、ブロックしてんの？ LINE のこと？ LINE ブロックされてんの？ LINE？ 誰かわかんないかんな。誰か書いて、61号さん。LINE 設定かな。ブロックってどうやって見るんだろう。友達管理、名前が分かんないけど、なんて名前の人をブロック解除すればいいの？なんて名前の人？ LINE 名教えて。綾香？綾香 LINE ブロックしてないよ俺。あやか LINE ブロックしてないよ。俺ブロックしてないよ。もうやめてって何？どうしたの？俺あやかのこと LINE ブロックしてないよ。あやかさっきコメントしてた？え、あやかなの？本当に。あやかなの？
いや、俺、綾香に連絡してみるよ、じゃあ。LINE ブロックしてない。電話かけられるよ。綾香って俺の知ってる綾香かな。LINE 通じてんじゃん、綾香。出ないけど。出ないけど。いや、岡山県の綾香、電話してるけど出ないけど。綾香出ないよ。通知来てないって、お前がブロックしてんじゃないの？ お前が俺のことブロックしてんじゃないの？今電話かけられてるけど、俺。綾香に。アマゾンの交換？アマゾンの交換ってどういうこと？お尻が？お尻って何？俺今綾香に電話かけたけど出ねえじゃん。綾香じゃねえじゃん。いや、俺はブロックしてないからかけられてるんでしょ？本当に綾香なの？なんで LINE 通話俺ができてるってことは俺がブロックしてないってことじゃん。綾香がしてんじゃないの？違うのかな？お尻がってなんだろう？よくわかんねえな。偽物かな？なんでブロックさ、なんでじゃあ連絡できないの？俺は連絡取れたけど。アマゾン不発交換が2回目。それは運営さんに聞いた方がいいんじゃないの？俺に聞くよりも。俺、運営さんのシステムエラーだから、運営さんに聞いた方がいいと思うけど、どうなんだろうね。どうなんだろう。なんだろう。よくわかんねえな。俺、通話できてるけどな。あ、来た。来た来た。綾香から来たわ。なんだろう、ちょっと待って、あやか。ちょっと待って、あやか。ちょっと待って、あやか。ちょっと待ってって、あやか。聞いてねえな。もしもし？はい。何？なんでブロックするん？は？ブロックしてないから電話したじゃん。何言ってんの？ブロックしてないよ。一回ブロックしたでしょ。してないって。だって私の綾香の、だってスタンプ持ってないでしょ。綾香のスタンプ持ってないのに、綾香のスタンプ持ってますになったの。ってことはブロックしてるってこと。してないって。嘘つかないよ。なんでじゃあブロックだ。綾香のスタンプ持ってる。何、綾香のスタンプ持ってるって。俺ブロックしてない。ブロック試すのに、ね、スタンプを送るのよ、その人に。送って、その人がスタンプ持ってるってなってブロックされてんのよ。いや、もらってないって。わかります？わかる。だって、あやかのスタンプ持ってないでしょ？何、あやかのスタンプ持ってる？何、あやかのスタンプって。先生、あやかって名前が入ったスタンプ。持ってないよ、そんなの。でも、持ってるって表示されたからブロックされてるでしょ？されたってことで。何言ってるかわかんない。俺はブロックしてないって言ってんのよ。してないよ、あやか。一回も一回もしてないよ。じゃあなんで私のスタンプ持ってる？私のスタンプというか、綾香の、その綾香のスタンプをなんで持ってるってこと？綾香のスタンプって何よ？そもそも意味がわかんないって。どういうこと？綾香のスタンプ、綾香は今忙しいからとか、綾香はもう寝ますとか、その綾香っていうその名前を使ったスタンプがあるでしょ？知らないって。誰でも。知らないよ。俺届いてない。淳でも何でもいいけど、なんかそういう名前のスタンプがあるんだけど。綾香落ち着いて。俺はスタンプ来てない綾香から。違う。スタンプを、そのブロックを、そのブロック、こいつがブロックしたかどうかを確かめるのに、ね？ブロックだから、綾香落ち着いて。綾香、ブロックは俺してないから。
ブロックはしてない、あやかのなこんでじと。ゃあ、なんでじゃあ綾華のスタンプを持ってる？何、今。それが意味が分かんない、いつの、あや違かう、の。その、いや、聞いて。おう。綾華のスタンプ、その、綾華じゃねえわ。その、なんでもいいわ。その、スタンプを、その、ブロック、その人が私をブロックしてるかどうかを確かめるときに、それね。がよく分かんないんだって。い何や、これ、を。検証、検証。それ、裏技。LINE の。裏何。技で、あやかね、落ち着いて。まず1点目確認しよう。俺は綾香のことブロックしてないのよ。で、スタンプを綾香から送られてない、まず。で、何を違言う。う違う違う違う、私が言ってるのは、そのブロックしてるかの検証で、その裏技で、ね、LINE の公式のその裏技で、だからね。その裏技を俺は知らないから。いや、私は知ってるのよ、その裏技を。それみんな知ってるけど、普通の人は。いや、知ってるん俺だけも、あやか、久しぶりだね。ど。久しぶりだね。元気だね。え、なんでブロックしたの？だから、ブロックはしてないって言ってるでしょ？違う、その検証で、そだのから、裏技じゃあ、で、その検その、証方法を知らないから、じゃあ、いや違う、何？それはみんな知ってる、そのネットだって配信者でしょ？配信者だってみんな知ってること知らなんだなけいよ。ど、俺は知らないっそう、て。じゃあ、あやなんかでね、知違らう、ん？違う、違う、違う。いつ LINE を、スタンプ送ったの、あやかは俺に。1月3日ぐらいかな、4日ぐらい。来てない、来てない。1月3日とか LINE が、だまからず、ブロックしてだるんでからしブょ？ロックしてないっつってんじゃん、しつこいな。でも、じゃあなんで私の、じゃあスタンプを持っじてゃある？今送ってきてよ。持ってるって何？持ってるって。あやかのスタンプよ。あやかのスタンプが意味が分かんないっつってんの？だから、言うからこれから、一から説明するけど、その、LINE をね、じゃあブロッ聞いてくクれなんかる？してないっつってんの？じゃあだから、聞いじてゃあ、くれちる？ょっちょっとまと、ず私の話を。確認まね。ず。まず、最後が1月30日なんだよ。お前から LINE 来てるのが。甲高い声誰？っていうので、俺はそっから綾香と LINE なんで来て何、ない。甲高い お声前誰？が書いた、どういう甲高い声誰？ってお前が書いてんだよ、俺に。ほら。意味？記憶がないけど。記憶がないのはお前のことだろ。お前がだからブロックしてたんだろ？俺のこと。私はブロックして、違う。だから、一から私の話を聞いてくれるっ分てかっことた。だじけ。ゃあ分かった、3聞く。分でいいから。あのね、相手がブロックしてるかどうかを確かめる、その検証で裏技があって、ね、その、誰も使ってないような、なんか、しょうもないスタンプあるでしょ？しクソょうしもょうないもす。ないスタンプあるじゃん。それが分かんないっつってんの、さっきから。いや、クソしょうもないスタンプがあるじゃん？スタンプ。LINE で。もう、LINE 誰のがスこタんンなん使うんっていうようなスタンプがあるが？いや、分からんけど、スタンプまあ、あがあるるのんだね。よ。あるのそね。の、なんか、その一般人が作ったようなね、しょうもないスタンプがあるの。で、絶対誰も使ってないやろっていうのスタンプを、その人に、そのプレゼントをするっていうね、プレゼントなん項て目来てをないよ。選んで、で、それで、例えばそのワードさん選ぶとするじゃん。それでそのワードさんが、いや、すでにこの人はこのスタンプを持ってますって表示されたら、ブロックしてんのよ。で、絶対、綾香が使われてるそのスタンプがあんの。綾香大好きとか、綾香愛してるとか、綾香おやすみとか、そういうスタンプがあんの。で、それは絶対持ってないと思ったから、ワドさんが。だから、そのスタンプを選んで、ワドさんにプレゼントしたのよ。そしたら、すでに持ってますってなったから、あ、こいつブロックしやがったわと思って、わかる？言いたいこと。いや、わかんないけえ、ど。なんでわかんないの？ちょっと、どういう意味？じゃあ何がわかんないかっていうと、俺はブロックしてなくて、だから通話ができてて、俺、さっき、もう、ブロッいや、クの。で、一時的にブロックをしたっていうのを認めるってこと？認める？認めないよ。ブロックしてない。お前さ、酔っ払ってさ、劇団はあ。のなんか不倫してただろ？それで泣いて、俺に電話かけて、俺喋ったの覚えてる？覚えてる？それは。振られた和道さん悔しいって。1時間、騙されたやつやろ？騙されたかどうか知んないけど、お前が泣きじゃくってて、和道さん、私、振られ、配信外でだろ？あ、覚えだてるかよ、ら、それは。それがもう出それてるっはてことは、お感前謝のしこてるとけブど。ロックする必要ないじゃんって。俺はブロックしてないっつってんの。いやー、彼女がしてないの？いや、彼女別れてるもん。もう1ヶ月以上会ってないもん。いやー、でも、綾香っていうスタンプは持ってないでしょ。
持ってないよ、持っ俺ては。ないのに、なんでじゃあ、すでにこのスタンプは持ってますって出る？知それらはないよ。LINE がおかしいってこじゃあ、と？綾香 LINE さん、でじゃあ訴えればいいってこちょっとと？待って、大丈夫かしら。LINE に訴えるかどうかはいいけど、綾香ね。じゃ今試してみたらいいじゃん、それを。今はため、だってあれじゃん、電話できてるとこでブロックしじゃないんだから、違う、だから一時綾香、的落ちに着いな。て、綾香落ち着け、綾香落ち着け、いいか？今、それで、俺が購入してるってことはバグじゃん。わかる？言ってる意味。わかる？だから今試してみなよ。で、要件は何なの？その。俺にブロックされてたら何なのよ。腹が立つでしょ。だって俺、もう何年間も連絡取ってないじゃん。俺、お前と。何年間じゃ、1年間ぐらいでしょ、もうそんな、なんだっかて、大げさに言わんでくれる？だってお前、リスナーやってないじゃん、もう。いや、だっちょて、いちょい見てるよ。で、キツネでちょいちょいコメントはしよるけど。してんの？うん。ありがとう。うん。今こ日ないだだって私、花火あげただろうが！ねえ。ごあげた、一発は花火しただろうが、私、あんたに。ああ、ありがとう、ありがとう。でも、それも数年ぶりじゃん。数年ぶりとだっか、て、何年前じゃねえじゃん、じゃあ。昔は、でも、ずっと毎日見てくれて、毎日コメント書いて盛り上げてくれてたのに、もうなんか、お前、劇団好きになってるじゃん。俺の放送見ないって、アンチになっちゃったじゃん。アンチにはなってねえよ、別に。だって、俺いまの。だにワードパーカー着るよ。着てるよ、配信で。ニコ生で。着てるよ。ワードのターミナル、何やったかな、あれ。ターミナル？何やったかな、ゼミナルか。あれ着てるよ、いまだに。ありがとう。まだ大事に取っうん。といてくれてるんだ。あるよ。え、なに、自分の放送で俺のパーカー着て放送してくれてんの？そう。ありがとう。宣伝してくれてんだ。いや、なんか久しぶりだね。元気そうで、嬉しいよ。うん、はい。まあ、ブロックせんでね、本当いや、にだね。からブロック気し分て、悪いから。いや、じゃブロックはしてないって、あやか。それブロックは、するんで、ブロックじしゃますあ、あねっやか。て、ちゃんといや言いわんと。や、じゃあ、そもそもなんだけど、連絡ずっと取り合ってないのに、なんで俺がブロックすんのよ。だからそう、女がおるでしょ、なんか。ごちゃごちゃ。だから、女は、だから、あやか、冷静になろう。俺は今、彼女いないから。まあ。うん。わからんのよ、そんな。で、じゃけん、その1ヶ月前、その前に、そうやって、すでにスタンプを持ってますって出たから、あ、こいつブロックしやがっこたいと思っつ。て。あやか、あやか、俺は、お前に嘘ついたこと一回でもあるか？知らんわ、そんなん。ほんまかと、それもわからんのやけん。でも、そういうことはしないだろう、俺、別に。だから、別に、俺はブロックしない。いや、嫌がらせされたらブロックするよ、あやかに。うん。だけど、別に、何にもしてないし、連絡も取り合ってないんだから、ブロックする理由がないでしょって言ってんの。まで、あやかね、一個気になるのが、あやかはスタンプで確認してブロックされてるかどうか気になってテストしたのは、裏技使ったのは分かったの。でも、なんで、和道さん起きてる？とか、普通に LINE したらブロックされてるかどうか分かるのに、それをしなかったの？普通はさ、連絡が来て、あれ？既読がつかない。ブロックされてるって流れじゃん。あやかはいや、私、なんか送ったかなんかした記憶があるのよ、なんとなく。いや、送られだてから、甲ないよ。高い声かな、多分。その、さっき言ってた。それからは、ちょっとわかんないんだけど、なんか配信中に、なんかすっごい和道さんの配信で、なんかすっげえ頭になんか響くような声が、わかんない。幻聴かもしれないけど、なんかすっごいなんかキンキン、キンキン入ってきてたの、なんか声が。それで和道さんに苦情なんか言った記憶がなんとなくあるの。で、それに対しては返事がなかったから、ほんで確認して、ほんで、あ、こいつブロックしてるわ。あ、だから返事ないんだ。既読になってないんじゃ。何？それで思ったんかもしれん。幻聴幻覚が聞こえてて、ブロックされたと勘違いして、ブロックもしてないブのロッに。クか、いや、勘違いじゃねえ。だって、あやかっていうスタンプ持ってたんだから。だから、一時的にブロックはしてだからたんでししてょ？ないっつってんのに、すげえな、こいつ、本当に。ブロックしてないから、あやか。電話できてる時点でもうそこは認め。今はな。何なの？で、要件は何なのよ。いや、なんでいや、だ俺から、にその、LINE しようと思っ気色悪いでしょ？た。なんで？だって別に今までの俺思い出と、があるのに、思い出まというか、あ、リスナーとしての思い出があるのうん。に、急にブロックをいさや、れリて、スナーとしてのって、ね？じゃあなんで俺のこと見なくなったの？だって綾香見も。てるって、だから、ちょいちょい。見てるよ、放送は。ただコメントをしてないだけだよ、でもも俺からしたらコメント書いてくれなかったらもう、だっていなくなっちゃった人じゃん。あ、俺のこと好きじゃなくなったんだと思ってさ、いなくなっちゃった人って感じじゃまあ、そうやな。ん。うん。だって俺はにコメント書いてくれなかったら誰が見てるかわかんないんだもん。わからんの？
いや、わかんないでしょ。そのエスパーじゃないんだから。狐枠だったら特に誰かが書いてるかわかんないんだよ、綾香。綾香元気なの、そういえば。まあ、どんな感じ、最元近。気よ、まあ。どんな感じ。最近ね、プロレスハマっててね、プロレス？そう、3月11日にね、デスマッチ見に行く。プロレスにハマってんの、今は。そなんでどこがいいの、プロレス。う。伊藤隆二知っとる？しょ。もう伊藤隆二っていうね、人に惚れて、で、チケット取ったらさ、1列目取れてさ、めっちゃ嬉しいんだけど、見に行く。でも恋愛はもうダメやな、もえ？う。恋愛はダメやな、も恋愛ダメなんだ。何、好きな人いないの、今。う。今おらんな、なんかいいなと思ったけど、なんかセックスしたんだけど、なんかロボットみたいなセックスで、どあんんなまりセックそうス？いう人のことあんま言いたくないけど、まあ、どんなんかな、何本当よ。に動く、なんていうの？ダッチワイフみたいなのあるじゃん、ダッチワイフ。いや、わかんない。ダッチワイフ使ったことないから。まあ、ロボットみ。私もないけど、まあ、動くダッチワイフみたいなセックスで、合わんなーと思って。綾香はどういうセックスが好きなの？なんか、なんか戦争みたいなセックスがよくない？なんか戦争はちょっと言い過ぎだけど。やべえな、こいつ、ほんとに。ロボットみたいなセックスとか、戦争みたいなセックスといや、か、お戦前。争みたいなセックスしたでしょ？もうこれっきりみたいな、なんていうの、その、次はないみたいなセックスの方が、それはもちろんいいでしょ？もうそんなロボットみたいな、もうなんか、音もなんもない状態、なんかなんもない状態でセックスして、何するの？なんか1年ぶりに関わるけど、なんかキレッキレだな、腕上げいや、て思るわな。ない？さすがね、金梅さんが彼女になるの断った女だよな。いや、思わない。もう何？そんなさ、クソつまらんようなセックス。いや、お前いいな。なんか何年ぶり、もういくつになったんだ、綾香。おとついで29になった。29か。もういい年になってそうきただよ。な。だってね、若かったもんな。26とかだったもんな、俺の放送見てくそうれてるそう時そな。大人になったな。う。病院は行ってる？何の病院行くん？ ごめん、なんでもない。どういう意味？私なんか配信しようってもニコ生で、はい、病院行けとか言われるんだけど、私はまともだから、本当にまともじゃない人って自分で気づいてないじゃん、まず。頭おかしいって。私は基本、その、ちょっとはおかしいっていうのは気づいてるけど、そこまでその、本当にその病院行くレベルの頭のおかしいではないから、レベルが。まだそこまでは行ってないから、病院行ってないのよ。綾香落ち着いて。金梅さんって気違いだと思う？まあ、おかしいんじゃおない？かしい。じゃあ、ドレさん気違いだと思う？思わんよ。ドレさんは普通だと思うんだ。ドレさんと金梅さんと俺、3人が、こいつはぶっ飛んでやばいやつだっていう。金梅さんが綾香ちゃんは気違いだからお付き合いできる。綾香って可愛いんだよ、こいつ。顔可愛いの、すげえ。だけど、ね、いくつの時振られたんだっけ、金梅さんに。22ぐらい。俺、金梅さんに綾香のこと聞いたら、金梅さん覚えてたよ。綾香のこほと。んまに。本当に。ああ、綾香ちゃんだーって言ってた。ええー、っつってたよ。だって振られたもん、怖いっつって。そう。怖いっていう。何が怖いんか知らんけどさ、金梅さんの何こも言っと、てないのに、どれく私。らいリスナーだったんだっけ？え？金梅さんの。が何？どれくらい、何ヶ月ぐらいリスナーやってたんだっけ？え、わかんない。セブンでさ、なんか一文字買ったやん。懐かしいね。あん頃あ、から、ていうか、お前痩せたよな。すげ痩せた。え。え、6キロぐらいしたちかょっとな、一さ、リ回。スナーさんに顔見せたいからさ、なんか、最近の画像を送ってよ、LINE で。そう、リスナーさんに見せたいから。LINE。写メ。すげえ痩せたんだよ、綾香。なんか、漏れてる写メないの？自分の写真がねえな。あ、これがあるわ。ツイッターに上げてんだろ、お前。最近髪切ったんだよ。痩せたよな、綾香な。これ、晒していい？まあ、別、あ、ふわっちゃろ？ふわちふわち。これ、綾香だよ。痩せたよな、綾香。何キロぐらい痩せた？マックスまで6キロぐらいかな、1枚。その、だよな。今だけ44ぐらいから、マックス、6キロぐらいかな、多分。ねえ、美人だよね、綾香ね。美痩せ人でたはよ。ねえと思うけど、まあ、もう、なんで私はおかしいって言われるんだろうな。でも、みんなおかしくないって言うんだよ、現実では。気使ったのか知らんけど。でも、ニコ生だったらそうやって、なんか、本当に頼むか、病院行けとか、いろいろ言われるのよ。そんなん、みんなそうでしょ？
本性を表したらみんなおかしいでしょ。みんな猫かぶって生きてるからそうまとも見えるだけで、家に帰って普通におったらそんなん普通でしょ。あ、おかしいでしょ。おかしいっていうかその、わかるわかるわかる。そんなもんないでしょ。いいぞいいぞ、そうだよそうだよ。だからね、私ね、その伊藤隆二にちょっと聞いてほしいんだけど、うん、ね、プロレスラー、そう、伊藤隆二のね、血が欲しいって言ったの私配信で。どういうこと？その別に伊藤隆二ってデスマッチの人だから、普段なんか蛍光灯で殴ったりとか画鋲を刺したりとかね、なんか血まみれになるプロレスラーなのよ。おうほうほうほう、大仁田敦だから、あ、そうそうそう、大仁田敦みたいな。だから私はワンチャンその物販で最後あの握手とかするでしょ、その時にタオルを買って、そのタオルでその、あ、すいません、ちょっとあの汗が欲しいんですけどつって、ワンチャンこう血をもらおうっていうその魂胆で追ったのよ。そしたらおしっこが欲しいとかも配信でいろいろ言っちゃったんだけど、酔っ払って。そしたらリスナーがさ、伊藤隆二本人にこういう女がいますっつって、こなまの URL と私のツイッター貼られて、だからあの危ないですから気をつけてくださいっつって、さ、伊藤隆二もそのそこまで人気がある人じゃないから、すいま、わかりました、ちょっと確認してみますみたいな、連絡取り合いで出して、今度そのリス、そのアンチとあれがね、伊藤隆二が。で結局まあ伊藤隆二は確認、すいません確認できませんでしたって、でもあの報告ありがとうございますって言ったんだけど、私3月11日に行くのよ、ね、伊藤隆二に会いに、恥ずかしいでしょ。行かなきゃいいじゃん。行かなきゃいいって、もうチケット買ってこう全部あれしてるんだから、段取りを。 どこに行くの？大阪？お、広島だよ。広島か。ていうかさ、お前さ、俺のことをリスナーだった時にさ、やたらさ、うん、覚えてる？鼻かんだティッシュとかゴミを送ってくださいって俺にお願いしてたの。うん、それは気違いなの？いや、気違いかどうかっていう問題じゃなくて、なんで汗とか血液とか鼻かんだティッシュとか欲しがるのかなっていうのが分かんなくて。普通欲しいでしょう。あ、好きなアイドルとかの缶なんかも欲しいでしょ。ちょっと待ってね。俺が女の子が欲しいものって、なんかバッグとか指輪とかそういうイメージなんだよ。いや、そんなんよりももっと奥深いものが欲しいでしょ。奥深いって何？奥深いじゃん、そんなん。バッグなんか誰でも買えるけど、その人のじゃあ、唾とかおしっこって無理でしょ、他の人から手に入れるのは。レアなものが欲しいってこと？で大丈夫？ギャンって言ったけど今。何？ニャーって言ったけど。違う、あの、顎じゃね、あの、あれ、机に当たった。机に顎が当たったの？で、猫がニャーって言ったの。大丈夫？その音で反応するから、この猫は。大丈夫？顎ぶつけたの？大丈夫？机に。いや、今もう1センチしか開かないから、口がもう。え？もう1センチしか開かないんだよ、もう。おかゆ生活なの、この2日間。どうしたの？何があったの？だから机の角に顎を思いっきりぶつけて、そこの顎のあの、なんていうの、ここのあの、なんていうの、耳の下のところ、あそこが腫れて、あの、口が開かないのよ。なるほど。だからずっとおかゆ飲んで、あの、おかゆ食べて生活。あの、ダメだよ、女の子顔命だから。あ、大丈夫大丈夫、その辺は。いや、だから別にそんなね、私いつも思うのが、その配信でもいつも言ってるんだけど、別に血が、そのあなたの血が欲しいから、私は今からあなたを殺しますっていうのって、それは最高、頭おかしいよ。私が言ってんのは、例えばたまたまその偶然怪我して、こけて怪我して、私が偶然その血をこう、なんて、その怪我を処理してね、例えばティッシュとかでこう血拭いた時に、その血がついて、そのティッシュがこっち手に入るわけじゃん。それは保存するよっていう話。それは別に気違いでも何でもないでしょ。なに、伊藤隆二とはどんなセックスがしたいの？戦争みたいなセックス。ただうちのお母さんとはまあ年が変わらんからできるかどうか分かんないけど、まあでもすごい好きよ。伊藤隆二ってどこの所属なんだっけ？大日本から。何、どんなところが好きなの、その伊藤隆二さんのプロレス？分かんないの、なんかね、一目惚れしたのよ。だってそれ以外の選手たくさんさ、広島来るのにさ、興味ないの。もう伊藤隆二しか目に入んないのよ。なんかそのファイトスタイルとかが気に入ったのかな。
いや、どうでもいい、そんなん。プロレスなんかだって基本あれでしょ、嘘でしょ、台本なんでしょ、あれって。で、台本じゃないよ、格闘技だもん。本気で台やって本じるゃんん、だだってよ。勝ち負け決まってんでしいょ。やー、決まってない。そんなこと言ったらダメだよ。プロレスはガチだよ。怒るよ。なんで？いや、ガ怒チ、られるよ。だってガチ本な気わだよ。けないじゃん。ガ本チで気しだたらよ。死ぬから、みんいな。やいや、だからね？死ぬ気死で、人が出るから。死ぬ気でやってるから、ああいう感動するんだよ。嘘だと思ってたの？え？嘘よ、全部。台本だよ、あんなの。まあ、台本なんかない。そんなダメだよ。そんなこと言ったらダメだよ、綾香。そうなの？そうだよ。本気でやってるからみんな応援してるんだよ。そうかな。でもなんか痛いっつっても、なんか痛くなさそうだしさ。だからとりあえず、その別に伊藤隆二に危害を加えることなんか一切しないのに、私は。ただそうやってさ、あ、別に可愛いじゃん、私なんか。別に変な、なんか化け物みたいな姿じゃないでしょ？かわいい私っよ、かて。わいいよ、綾香。かわいいでしよ。ょ？そんな化け物みたいな、なんか誰が見ても震え上がるような怖い顔してないじゃん。なんかそんな姿してないじゃん。だから別に、ね、そんな可愛い女の子にね、そうやって、その、伊藤良二に、こうなんかあの、ビンタされたりとかさ、ビンタされ首た絞いめらの？れたりとか言っても別に良くないの？なんでそれがさ、危険人物になるのかなと思っ首絞て。められたいの？伊藤隆二に。そりゃみんなそうでしょ。普通に。キレッだから見てるんでしょ、みんな。俺ね、生まれて33年で今年34年目入るの、人間を。戦争みたいなセックスしたいっていうのは聞いたことがなかったから。だから戦争でその血まみれのなんかその半殺しとかじゃなんかその、そういう表現、そんななんかもうロボットみたいな音もなんもない、声もなんぼでん、なんかもう、なんじかゃあ、もう分かった無音分かっのた。状態でセックスす OK。るよりじゃあ、は、ちょっと、俺、想像がつかないから、ちょっとシミュレーションしてみてもいい？じゃあ、綾華誘導してよ、その戦争みたいなセックス。いや、それはシミュレーションではできんのんじゃない？もうそれね、はなんかちょっもう相と、性やからさ。綾華が求めてる方に誘導してって。いくよ。綾華かわいいよ。いや、可愛いよとかじゃないじのゃよ。ないのなんか。かそっかそっか。もう、なそっんて言かうんらじだゃろう、ない。もう、ゴーンとくる感じ。え、何もう、ビリビリみたいな。もう何もなしに、ゴーンと急になんかもう髪の毛、なんかゴーンみたいな。ガーンっそて。れ、伊藤隆二限定の話よ。あ、伊藤隆二限定だったんだ、それは。それはね。ああ、そう、それはごめんね。それはごめんごめん。ああ、なるほどね。いや、なんかもう私もなんか辛いわ。なんかこん、なんかさ、そうやって変人だの、気違いだのさ、病院行けだの、いろいろ言われてさ、なんか辛いわ、最近。どうした？仕事うまくいかないのか？仕事はうまくいってるか？仕事は大丈夫。そっかそっか。よかった。ちゃんと伊藤隆二に出会ってから、私ちゃんと真面目に仕事行くようにもなったし、ああ、伊藤その隆辺二。真面目になったんだけど、伊藤隆二と出会って何ヶ月ぐらい経つの？今、16日ぐらい、今2週、ん？ 2 週間ぐらいかな。最近の話じゃねえかよ。まあね。あ、伊藤隆二と出会ってからまともになったって言ったらここ最近の話だ。2週間ぐらいか。そう、もうとりあえずそのもう起きたらもうあの伊藤隆二の入場曲を YouTube でかけて、そしたら仕事行く気になるから、もうあ、それまではすぐ休んでたんだけど。伊藤隆二の入場曲かけると仕事いけるんだ。そう。いいじゃんいいじゃんいいじゃん。え、でも、なんかホストに300万ぐらい貢いだんだろ？あれなんでなんだっけ？なんあか、んたでしょ、原因は。何？俺が何が原因なの？あんたに似たホストがおったからでしょ。え？まあ、私もあんま思い出したくないけまあど、まあまあまあ、いや、なんだっけ？もうもういる一回。のよ、あのね、もうホストでも何でもいいけど、もうそのホストの件もそうやし、祭りナインっていうグループで、ね、あんま売れてない名古屋のグループがいるんだけど、その祭りナインの緑担当のやつが、あんたにちょっと似てんのよ。ね、なんか、なんか、うってなるのよ、わかる？この気持ち。別になんかその好きとかじゃないけど、なんか、うってなるのよ、気持ちが。どういうことどういうこと。いや、だからほら全部わかんない人もいるからちゃんと説明しようよ。ほら、もともと1年間ぐらい俺に花火投げてずっと普通に応援してくれてたじゃん。和道さん面白いとか。そうだよ。どんだけその彼女にさ、なんか脊髄、なんか脊髄、なんかブス、針を刺すだなんだの、なんかめっちゃ攻撃されてたじゃん、私、あなたの彼女、前の彼女に。それでも私はけなげにこう、
自分のその余裕がある範囲に花火投げて、ハート上げてとかしてたでしょ？してたしてた、ありがたかったよ、嬉しかったよ。で急に、それでももう、でもこれじゃいけんと思って。これじゃいけんと思って、ほんで、飲み行ったんけ、あの時。ホストクラなんブにだか飲み行っな。たのかな。飲み行って、んで、わ、あんたにそっくりな、ほんまにそっくりな、なんかもう喋り方とか、その喋る時の目つきとかも、なんかその知識とか豊富な感じもすっごい似てて。ほんで、なんかぐずぐず、なんかそいつに和道さんのこと文句言いながら、俺の文句言いたからそう、あっちは何も知らんけどな、その配信のこと なんか。って聞いてくれて。そしたら利用好行ききよっな、たそののホよ。ストを好きになっちゃったんだ、そしたら。そいつを好きになったっていうのはないけど、なんて言うんだろう、なんか、それがすごい自分の中でその時は良かったのよ。癒しになったというか。で、300万使ったんだ。大変だったな。大変だ、ほんと、振り回されほんてばと、っかそりだのから300な。万俺に貢いでくれたら俺映画撮れたのに。なんあ、で、映画撮るんじゃない今なんかな。ちょいそうちょいそ見おるよ。なんかジャンプってやつ見たわ。う。ありがとうございます。ほんまにもう。私も早く結婚せんといけんわ。結婚願望あんの？結婚願望ないけど結婚せんといけんないう感じ。なんで？しなきゃいいじゃしなきゃいいのにな、思うけどな。せんん。となとか思うな。別に今結婚しない人なんか増えてるよ。まあね、でもそれ都会の話だし、やっぱ田舎で一人っ子でってなったら、やっぱり、いつけいい人おらんなとかよく言われるわな。なるほどね。言われるのか、そろそろ結婚しないのかみたいなね。そうそうそう、言われる言われる。で、そのホストとはセックスしたの？してないんじゃない？してないのか、そうか。セックスでも好きだもんな、やかな。いや、好き言うか、とりあえずセックスでしょ？だって、とりあえずセックスって言ったら言い方悪いけど、いいとりよ。あえず、その体の相性は必要じゃん。絶対に。まあ、もう分かんないけど、何、セックス、好きな人とセックス、月どれくらいしたいの？や、もうそれ相手は合わせるけど、まあ、綾香が望むのは月何回ぐらいまあか。でも週3ぐらいでいいんじゃない？まあ、ノーマルか。戦争みたいな、戦争が週3いや、回。戦争は週1でいいかな、もあ、なるほどう。ね。週、結構でも頻度高いし、週に1回戦争が起こるんだもんね。いいじゃん。おもうだからもう今回なんか良さげな人おったけんセックスしてみたけど、それロボットだったから、ー。マジダメかと思って。ロボットってどういうことなのかな？いくつぐらい無の音人？なんだよ。何も喋んないの、もう。なんか童貞ですか？みたいな、もう。童貞なの？みたいいな、くつぐもらいの人だったの？そのセックスする。う。2個上かな。31ぐらいか。無言だったんだ。俺、だって、もそこそこ、まあ、大変だったな、いろいろな。そうだよ、まあ、久しぶりに電話できてよかったな、なんか。久しぶりは声聞いて、なんかあれやな、その、騙されたじゃん、その不倫相手に。それ知らないんだけど、なんか泣いて騙たん。されたのよ、もう、私、待って待ねえ、って待って、もう、大お衆母へ、さんもさ、ブチ切れて訴えるかってまでなったんだオッけケーオッケー、ど。ちょっと待って、時系列ちゃんと知りたいんだけど、俺は泣き叫って1時間愚痴を聞いてただけだからよく分かってなかったそう。のよ。で、いつあんから、時はまず本当ね、助かったわ、もう。大衆演劇に1年間ぐらい俺の放送見なくなって通ってたじゃん、大衆演劇に。そこで、である役者に出会ったのよ。で、その人が、もうね、大衆演劇で毎月劇団、行く場所が変わんの。今月埼玉、今月岡山、今月奈良県とかこう変わっていくの、どんどん。追いかけてくんだよね。そうそう、毎月ね、変わるの。で、岡山県ってなった時に出会って、で、まあ、2回ぐらい、まあ、関係持ってセックスして、ほんで、私はもうそれで終わりだと思ったんだけど、その次にその人が、京都に行ったんかな。それでもね、毎日のようにね、岡山県までわざわざレンタカー借りて、岡山まで来てくれたの。セックスするわけでもなし、ね、ちょっとでも綾香の顔を見たいから、つって、会いに来てくれてたのよ。でもそいつは結婚してるから、私はあなたとはもうないよって、先はないしって、離婚してくれんと、私は結婚、そういう付き合いとか無理だから、つって。そうしたら、
その12月の23日かな、クリスマス前だから23日に離婚届を出しましたっつって。で、私もその時に写真とかもらえばよかったんだけど、私も信じてたから、それを半年ぐらい続けたからね、もう毎日のようにこっちまで来てくれて、わざわざ。そんな人いないでしょ、ね、関東からわざわざさ、最終のその新幹線など岡山来てくれたりとかよ、うん、ちょっと顔を見るためで始発で帰って行ったりとか、そんな感じなんだから、そんな人なかなかいないじゃん。だから信じて、そしたらね、4月の何日ぐらいに急に奥さんから LINE が来て、すみませんっつって、丸々のあの嫁ですけど、はいはい、今後一切連絡してこないでくださいっつって。私冗談だと思ったんだよそれ、はいはいはい、で何よと思って電話したら、うん、女の人が出てきて、うん、あんたいい加減しないよっつって、人の旦那は何じゃかんじゃってなんかめっちゃ言われてさ、うんうん、騙されてたの。離婚しなかったんだよ本当は。つらかったね。ありえんでしょ普通に考えて。それでその日の夜に俺に電話かけてきたんだ、あんだけぐさぐさに泣いて。そうそう、うん、そっかそっか、つらかったなそれはな。いや、あれは本当つらいというか、うん、まあ、今考えたらいい体験したのかなとは思うけど、うんうん、そっかそっか。で今度はプロレスラーにハマって追いかけてんだ。追いかけてないよ、だって初めて会うもん3月11日に、うん、でもツイッターで私が可愛い感じで猫かぶった感じで頑張ってくださいとかって書いてたのに、今回アンチのせいでさ、そうやって騙さ、あの全部バクられたでしょふざけんなと思った本当に。あやか今コミュニティレベルどれくらいの？わかんないのよそれが、自分じゃ、あの確認とかってせんから、なんも自分で。そう、け、え、あ、名前あやかでやってんの？ニコ生。いや違う違う、ピグモンでやってるはず多分。え、コテハンピグモンなの？うん、多分ピグモン。ピグモンね、ピグモン、うん、ピグモンカタカナ全部。うん、カタカナのはず。その辺ちょっと確認してないかわかんないんだけど。あ。なるほどね、ピグモンのコミュニティ、うん、ピグモンのコミュニティ、これかな1980人だな、うん、ピグモン、ピグモン1980、レベル35か、うん、ピグモンね、うん、なるほど、うん、ほうほうほう、これだ。私はただ単にもう愚痴を言って気が済んだら放送切るっていう感じやから、ほうほう、ちょっとそのレベルとかその辺ちょっと分かんないんだけど、ああレベル35だったね。何人ぐらい、結構コメントあるの放送、毎日やってんの？2日に1回か3日に1回ぐらいかな今は。あ、結構じゃあ頻度高い。あ、酔っ払ったらする感じ。あ、酔っ払ったらする感じなんだ、ほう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 、うんうん、なるほど、ね、あのもう愚痴を言いにね。リッサンさん聞いてくれんの結構、そのあやか大丈夫か聞いてくれる、うん、うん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 、まあ8割は文句ばっかりだけど、お前が悪いとか。ほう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 、なるほどね。いやでもいろいろあるよ生きてくのは。うん、まあいろいろあるな。辛かったな。うん、綾香は子さんだよ。綾香ふわっち初期から見てるよな俺のことな。どの辺から見てるっけ。なんかもう一番の囲いぐらいだったんじゃないの昔は。正直私が一番の囲い。それはないでしょ。あれとかいるの、あのなんとかさん、あれなんかマネージャーとかいたじゃん、たくみさん、なんとか、ん、たくみさん、たみさん、たくみさん、あ、そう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 、たくみさんとかなんか覚えてる。いるよいるよ、たくみさんいるよ。あ、いるんだ。うん、懐かしい。うん、ねえ懐かしいね。うん、うん、まあいい男捕まえろよ。うん、なんかそれ同じことなんかその騙された時にも言われた気がするけども、はあ、もう、うん、なあ好きな人と付き合いなよ。え、好きな人と出会って恋しなよ、で結ばれなよ。だからそれが一番いいけど、そんなんができんでしょうが。そう言われた、うん分かった、じゃあそうするっつって、じゃあそうできる。いやできないって思う。できんからこんなアホみたいな恋愛ばかりしてんでしょ、アホみたいにも。いやだから、いや、うん、いやだから好きな人を見つけて恋をして結ばれて幸せになるべきだよ。だからそうだよ、だから好きな人やっと見つかったと思ったら、ロボットだ、あのそのロボットのセックスみたいな感じだったんだからダメじゃん。またもう何、出会ったからどれくらい、何回これを繰り返せばいいの私。何、セックスがやっぱダメだったらもう、あのダメでしょ。ねえロボットだよ、何も言わない、何も音もしない状態でセックスってどういう人間ねえ。いやそんな、いや教えてほしいんだけど、男として。
だって綾香がどういうのを求めてるか、おね、言えばよかったじゃん、こういうセックスしてほしいって。え、だから言ったよ、私、あの、私、うん、あの、その、うん、首噛まれたりとかそういうのが好きだから、ちょっとそういうのは興味ないのっつったら、うん、ドン引きされて、その人に、うんうん、首噛まれたいの、そう、今までどういうその男と付き合ってきたみたいな、ドン引きされてさ、うんうんうん、で、なんかその次のセックスの時に そういう言葉を覚えてる気がしないけど、噛むんだけど、うん、ずっと噛んでんの。まあ、あの、なんか猫の交尾、なんか猫が交尾する時にオスがずっとメス の首を噛むでしょ。あんな感じでもずっと噛んでんのよ。で、いつ話すんじゃろこいつと思ったらさ、あ、もうやっぱこいつと合わんなと思って。でもまあそれっきりセックスはしないんだけど、2回セックスしたけど2回目でさらにドン引きしたんだ。ドン引きっていうか、もう本当こんだって、これがね年下とかだったらまだわかるよ。年上でこんな、なんかこんな不器用な人間おるんやなと思ったら、あ、なんかもうしんどいわと思って、もうそっからはやってない。あ、なるほどね。何、うん、結構もう好きになったらすぐセックスするもんね、彩香はね。いや、当たり前でしょ。当たり前じゃん、そんなんも。だってそんなんもうさ、中学生とかじゃないんだから、うんうん、もうとりあえずセックスして体の相性を確かめんといけんでしょ。もうそれで、だって相手のあそこが3センチとかだったら、私やっぱ無理だもん、正直。おい、え、もう今の言い過ぎだよ。あなた9センチか11センチでしょ。俺 11.2 センチっけ。 11.2 センチ。え、11センチあたり、そのもうなんか、うん、ありがとう、本当にちっちゃい人いるじゃん、なんかアイコスぐらいの人がたまにいるらしいのよ、うん、聞く分に。アイコスの人がいる。うん、ちょっとそれは私もさすがに無理だから、うん、そんなんだったら初めからちゃんとね、もうそのセックスをして、うん、した方がいいじゃん。あー、なるほど。そっちが相手を傷つけないで済むし、こっちも時間の無駄にもならんでしょ。なるほどね。いや、思わない。だってじゃあ逆によ、いや、相手の女のあそこがガバガバでもいいの。俺はセックスで満足全員させるし、だからガバガバなのは感じてないから。だから違う違う、もうほんまになんかもう無限大みたいな、そのあんなその無限大はないけど、なんかもう、うん、本当になんかその、うん、もうすっげえなんかもうひ、なんかすっげえで、なんか大きい穴だったらどうすんの、うん、もう今まで私外人としかしたことなくってっつって、うんうんうん、それでも受け入れられる、もう入れてもスカンだよ、それでもいいの。俺は全員満足されてるからね、今まで出会った女性には。それ、うん、いや違う、自分がでも満足できんかったらよくダメじゃない。いや、だから満足させることが俺の満足だから。もう俺はそんなこと一回もないもん、人生経験で。うん、だから出会った人とはセックス全然 OK な感じだよ、いい感じだよ、うん、どんだけスカーンでも、うん、いや、スカーンになったことがないもん。いや、じゃあスカーンの人間がおったらどうするの。スカーンの経験がないから分かんないよ。あったらダメだってやっぱりね。どういうこと、どういうこと。いや、だからそのすっごい、うん、もうすっごい見た目も性格も良くても、うセックスしてスカーンだったら、だからそんなこと人生の経験でないもん。だから今後あるかもしれんが、ないよ、ないよ、自信あるもん、うん、そう、でも 100% とは言い切れんでしょ。いやいや、 100% だよ、俺女を宇宙に連れてく男だから。知らねえよそんなの。だからもうそのスカーンだったらやっぱり無理よ。だからそれは下手だからだよ。やっぱじゃ自分の好みじゃない体型だと、もうあのそのブラ取った瞬間なんかもうビローンみたいなさ、ビローンみたいなのって嫌でしょ。ブラ取ったらビローンって何、どういうこと。もうなんかもうビローンだよ、なんかなんていうの、このもうなんかビローンってこう、うん、あのもう星垣なんていうの、その、うん、なんかこう、うん、もうビローンと、うんうんうん、ビローンとかちょっとよくわかんない。で乳首が10センチくらいあってもいいわけ。よくないでしょ、まあまあ、やっぱりそこはあるじゃん。それはよくないな、それはよくないな、うん、じゃろ、うん、そういうことを言ってんの。もう体がまず大事だから基本。なるほどね、なるほどね。おー、まあまあでも、まあまあでもいい人と出会えるよ、彩香は可愛いから。毎回そう言って終わるんだよ、うん、ね、何これが締めだよ、いつもな。何締め、彩香はいい人がいるから。いやだってそういうしかないでしょ。どういうこと。もうじゃあどこにおるんよ、もう紹介してよ、じゃあ誰か。ねえ、いいよ、もうどこにおるの、そんな男。いいよ紹介して。この世のどこにおるの、私の全部受け止めてくれる男。だから私ね、もう決めてんの、もう
29歳に、そのもう今月、今年までに結婚できんかったら、もうリスナーと結婚するっていうの決めてんのよ。とりあえず戸籍謄本よこし、住民票、戸籍謄本よこして、お見合い結婚、お見合い配信みたいな。さ、顔は相手は出さないよ。リスナーの相手は出さんけど、顔は。それをしようと思ってる。一番いいでしょ？だって私の本性知ってるのって、一番知ってるのってニコ生なんだから。リスナーと結婚するんだ、今年結婚できなかったら。あ、それがでも一番良くない？だって私の本性全部知ってるんだから。ゲスなとことか全部知ってるんだから。リスナーと結婚するのが私一番いいと思うよ。じゃあそうすればいいじゃん。なんでそれを今やんないの？今はやらない。まだあるかもしれないから、なんかチャンスが。そっか。まあね、俺は全てのリスナーさんの幸せを願ってるから、やっぱりよくしてくれた綾香は幸せになってほしいな。でしょ？わかるわ。そっかまあだから、ワオさんもな、あれよ。離婚じゃない、彼女と別れたんか、シャンのんたん？元気一緒のんたん。知らないよ。知らないよ。元気にしてるかどうか。元気にしょう、しょう、しょうたらいいけど。そっかまあ、また見に行くよ、もう。まあ、酔ったらで、もうほ何？んと、また電もう話しよう終わかりな。なの？もう終わりなの？もっと喋りたかったけどね、俺、彩香と。いや、配信中やろ、今な。いいよ、全然いいよ。彩香と喋ってんのすごい楽しいから。本当にもう。いや、言いたいこと全部言いなよ。溜まってるもん、ここでぶちまければいいじゃん。いや、でもそれぐらいかな。もうとりあえずそのなんか私がそのおしっこをさ、またおしっこの話戻るいいけよ、ど、いいよ。そういう好きな人のさ、おしっこって別にいいでしょ？もらっても。それを飲むとかじゃないから、私は冷凍保存するだけであって、ちょうど冷凍保存しやすい、知ってる？ペットボトルがあるの知ってる？知らない。冷凍保存用のペットボトルがあるの？冷凍保存用ではないんだけど、なんかなんていうんだろう、点滴用、なんていうんだろう、なんか塩分、なんかが入った、普通のペットボトル、これ何ミリなん？この生茶が何ミリ？何ミリ？普通のちっちゃいペットボトルあるじゃん。あれよりももっとさらにほ、あ、280よりも、もっとちっちゃく細いペットボトルがあんのよ。あれがちょうどおしっこを入れて、その冷凍保存するのにちょうどいいそのサイズのやつがあんのよ。薬局とか行ったら売っとるわ。な。ポカリスエットの小さいやつみたいな。そうそう、あれよりももっと細く小さいやつがあるの。で、クソまずいやつがあるんだけど、あれがちょうどよくって、で、私はそれをその遠距離の彼氏とか、例えばどっか離れんといけんっていう時に、絶対私はそこにおしっこをさして冷凍保存するのよね。毎回やってんの？毎回っていうか、その彼氏がいる時はそれするよ。あとこう、3日間お風呂に入らせずに、こう、そのパンツをもらって、その、私、枕が2つあるんだけど、もう1つの枕にそのパンツをなんていうの、こう、かぶせて、一緒に寝るみたいな。でも別に、それって別に危害も、相手に危害は加えるわけでもわ えないてないよし、ね、加えてない悪いよことね。じゃないでしょ。いや、気になるのは、そのおしっこのペットボトルを冷凍庫に入れるじゃん。送られてくるわけじゃん。もしくは彼氏にちょうだいって言って冷凍庫に入れるんだよね。で、それを何に使うの？何にも使わないから、私はサイコパスじゃないのよ。わかる？冷凍保存して、たまに冷凍庫開けて、あるな、見て終わり。それだけで、サイコパスだの、その役者でもそうだけど、私好きな役者が見つかって、汗ちょうだいって絶対言うんだけど、それはでもご飯に食べに行けるぐらいの仲になったら、なったらの話よ。ご飯食べるに行けるようになったら汗をもらうの？なんかちょうだいってとりあえず言うの。俺にも言ってたもんね。鼻水かんだティッシュそうちょうそうだい。そうそうそう。とりあえず、タバコの吸い殻とか、てかなんかめっちゃ羽織るんだけど。ハウってないよ。あれでも、ふわっちの放送を見てるからでしょ。ふわっちの放送、閉じなよ。携帯電話の方。羽ハウる？もう一回か、織る。急にハウるようになった？じゃあ一回切ってかけ直すわ。はい。なんだこれ。すげえな。天才だな、ほんと。
1年ぶり2年ぶりぐらいだよ。これドレさんが大好きなの、彩香のこと。ドレさん放送閉じるよ、彩香と和道が神回だぞっつったら。うん、あれ電話出ないな、電話かかってこないね。あれどうしたんだろう。いやわかんない、それも聞いてみようよ。ドレさんが彩香のこと大好きなんだよ。ちょ待って、何なんだよ。いや彩香は俺の大ファンなんだよ。元ね、元、今は違うけど2年ぶりぐらいで話すんだ俺も。ちょっと待って、もしもし。うん、うん、で、そのさ、彼氏と別れたらペットボトルのおしっこはどうするの、飲んじゃうの。捨てるよ。それは捨てるんだ。それはいらないから。え、別れたら どうやって捨てるの、うん、え、何、どなんかそのトイレに流すの。いやいや、もうそのままゴミ袋に捨てるよ、凍ってるんだから。うん、まあ、捨てるよ、それは。いらないよ。え、何、話しかけたりするの、あのおしっこに。おしっこに、うん、今日もありがとうとか、頑張るねとか、仕事行ってくるねとか。いや、それはしない。何、手に握って冷たいとか言うの。違う、それはただ単におしっこを冷凍保存して冷凍庫に入れっぱなで、たまに見るだけ。見てどんな気分になるの。 あるなあ言うて終わり。あ、ちゃんとあるなあ言うて、今日も冷凍庫におしっこあるわ。え、それ、うん、今までトータルだから、彼氏の数だから何本ぐらいあったの、その今まで何本所有してたの。前の彼の時は、ま、うん、え、でも 6本ぐらいかな、7本、6本か7本ぐらいしかないと思う。ちょっと待って、前の彼氏だけで7本冷凍庫に入ってるってこと。うん、1本じゃないの、1人の彼氏に7本あんの。そう、離れるたんびだからね、保存すんのは。あ、家に来た時に。そうそうそう、私の家に来た時に、うん、そのでまた離れるじゃん。で、その時にそのちょおしっこちょうだいっつって、あとはパンツとあと T シャツ、その3日間ぐらい、あの、うん、洗ってないその T シャツとパンツ、うん、をもらう。パンツは冷凍するの。パンツは冷凍しないよ、大体だから。そのバイバイするじゃ んで、枕にかけます、あのかぶせます。でまた月日が経ってきます。カバーにすんの、枕カバーに。そうそう、カバーにすんので、それを抱いて寝るのよ。なんでパンツ、下にパンツ はかして、上にその T シャツをかぶせて。ちょっと待って、その枕で寝る。ちょっと、待ってほしいんだけど、あやか、俺のパンツ洗ってないパンツくれって言ったのは、それに使おうとしてたってこと。当たり前じゃん。あ、それは知らんかった、ごめん。当たり前か、うん、ほんでまた次来たら、今度このその使っとったパンツは全部ジップロックに保存すんのよ。でまた新たにそのパンツをまたかぶせてっていう、その繰り返し。もう変態仮面懐かしいな。ああ、そうだったんだ、ごめんね、なんか送ればよかったね。まああの頃はほんと欲しかったよな。もう、あ、もうなんか、うん、あの FC2 とかいつも見よったもんな。俺の FC2 ずっと見てたの。見てたよ。別になんかそれでなんかするわけでもなく、うん、なんかぼーっと見てたわよく。うん、あ、こういうあれかと思って。ぶっちゃけた話なんだけど、俺でオナニーのおかずにしたことなんとかないです。あ、それはないな、やっぱり会ったことない人やから、うん、そういうことは一切ない。なるほどね、恋心だもんね、乙女心だもんね。そうそうそう、うん、本当に好きだったからね。どれくらい好きだった？どれくらい、よくお母さんに泣いて相談はしょうたよ。なんていうの？例えばそのお母さん分かんないでしょ、配信のこととか。いや、じゃけそっから、うちのお母さんもワードの配信はあれよ、あの密かに見よったよ、ずっと。あ、そうなの。うん、うん、そしたらだからお母さんにどう相談するのよ。ん、お母さんに何をどう相談するのか、内容。お母さん、いや、私な、会ったこともない人をな、なんか好きでなって、うん、夢に出てこんかなとか、起きた瞬間考えたりなとか、うん、ツイッターずっと見たりなとか、こう写真とか私全部保存しとんだけど、こういうのを待ち受けしたりとか。私一時そのワドの待ち受けワドを、ほんで、あの LINE の背景もワド、あとあのしめじのあのなんていうの、そのあの変換するそのなんか文字打つとかあるじゃん、うん、あの背景もワド、もう全部ワドにしてた時期があんのよ。俺のツイートの俺が上げた写真全部保存してたの、お前。そう、全部保存して、それをあのあれよ、まあ中堅したり、あのしめじで使ったりとか、 あと LINE の背景画か、 LINE の背景画とかよくしよったよ。あ、そうだったんだ、ありがとう。うん、うん、そうだった。そしたらお母さんが、お前病気やから
もう一回そのワードで会いに行くか、そのせ、うん、精神なんかあるじゃん、なんかカウンセリングみたいな。心療内科。あ、そう、心療内科っていうかな、うん、あれに一回ちょっと相談してみて、うん、私じゃもう手に負えんって一回怒られて。なるほど、なるほど。うん、っていうのもあったけどね。なるほどね。お母さんと俺話したもんね、一回ね。そうそうそう、話したじゃん。うん、すごいいいお母さんだった。12月ぐらいに。そうね。優しそうなお母さんでね。優しいかもな。いや、いいお母さんだよ。大事にしなよ、お母さんのこと。いや、うん。うん、お母さん大事よ。そっか。あ、でもね、まあ気持ちもね、フラットな気持ちでいてくれて嬉しいよ。恋心が冷めてこうやってね、普通、まあ話せるようになったっていうのはね、すごい嬉しい。もう昔だったら絶対話せんもん、うん、だって俺のアンチコメント書いてた。絶対無理だわ。俺のアンチコメント書いてたじゃん、ドレさんのところで。ドレさんから報告あったよ、彩香が悪口言ってた。いや、ドレだけ、ドレさんのとこじゃないよ、結構他のとこでもな、うん、ワードも嫌いとかようコメントしとったよ。なんでそんなこと、なんで腹立つの。俺彩香に悪いことしてないよ、一回も。してない。ただね、やっぱりね、私の中でね、その、うん、昔の、その女の子がいたでしょう。どうしてもなんで私だけをこう目の敵にするんだろうっていうので、すっごい腹立ってた時期があんのよ。のりこか。そうだよ、もう、うん、もうなんかいつも私殺される、なんか殺すだのさ、刺すだのさ、いろいろ言われてたじゃん、うん、鮫島のお姉さんとかに、うん、私鮫島のお姉さんに何もしたことないんですけどと思いながらさ、うん、いつもなんか早くクソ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 で言われてたでしょ、うんうん、もうすっごいムカついてたな。でもほら、俺は別にそんなこと思ってなかったじゃん。思ってなくても、うん、腹が立つじゃん、やっぱり。でもほら、俺をこっちは何も言えれんし、うん、それに対して。それがあれか、ファンがアンチに変わるってやつかだと思うよ。ああ、じゃあその気持ちはわかるんだ。で、一周回って普通に見れるようになったんだ、フラット。そうそう、今はもう冷静に、うん、ありがとう。もういろんなことがあって、うん、もうそのちゃんとね、そのもうなんかもう好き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 じゃなくて、普通には見れるようにもなってきた、うん、ああ、よかったよかった。うん、たまにまあ考えるけど、うん、何を。だけそうだよ、だからもうその祭り内の緑だってそうだし、ちょっと似とるとことか。え、何、祭り内の緑を好きになったって話。違うのよ、だから私黄色くんが好きだったんだけど、うん、こう緑が出てくるたんびにもこう、あと似とるな、あと似とるなと思ってたらさ、やっぱりこう、うん、どんどん好きになっていくじゃん、緑の方を。いや、知らんけど緑が好きって なっていくのよ。もう情が湧くいうか、なんか知り合いみたいな感じで情がどんどん湧いていくのよ。いやいや、勘弁してよ、俺お前と会ったことも一回もないし、勝手にその緑に親近感、うん、俺に似てるからって緑に親近感湧かれても俺知らんよ。俺お前と会ったこと知らんよ。それはもう、これはもうよくわかんない、自分自身。じゃあ、まあ緑に恋心を抱くのね、たまに。そうそうそう、うん、まあそれぐらいかな。なんか配信見よっても、変わったじゃん、すごい配信スタイルが。あなたが何だっけ、なんていう、なんとかない、なんて検索すればいい。祭り、祭り、漢字で祭りで、祭りナイン、ナイン、英語でナイン、ナインの緑、うん、緑。それは何、芸人さん、ね、すっごい似てるわけじゃないんだけど、こうふとした時とか、こう鼻の高さとか、ちょっとあの目の寄り具合とかがなんか似てんのよ。似てねえよ。あ、似てねえよ、祭りナイン、ふざけんな。いや、似てるんだって、こうふとした時のこう、なんて言うんだろう、こう踊ってる姿とか喋ってる姿とか。ふざけんなよ、ほんとに。ね、それでも静止画で見んといてほしい、ちゃんと動いてる姿で見てほしいんだけど、いつか。似てねえよ、やめろよ、ほんと。似てるんだって、なんかワドさんをもっと爽やかにした感じ。うるせえよ。なんか何も知らんような感じ。あ、黄色の方がかっこいいじゃん。そう、黄色、私一番好きだったんだけど、黄色かっこいいよ。結局なんか今緑の方ばっか見てる。なに、祭りないってお笑い芸人なの、これ何なの。違うよ、もういい加減にしよう、みんなそういうよな。何、お笑い芸人じゃねえ、アイドルだよ。アイドルなのこれ。うん、応援してあげて。いや、応援しないよ、俺関係ないもん、全然。祭りないに何のゆかりもないよ、俺。名古屋だから関係ないか。ないけど、まあ何も関係ない。近いじゃん、関東やろ、同じ。違う、名古屋関東じゃないよ。名古屋は関東でしょ。え、関東地方でしょ、名古屋県、名古屋、愛知県って。関西だよ、関西だよ。はぁ、あ、愛知県って関東だよ、何言ってんの。関西だよ。関西だよ。関西じゃねえよ。違う違う、お前、関西だっつの。愛知県だよ。愛知県、お前地図見てみろよ、大阪に近いんだから。
いや、違う、絶対違いう。や、愛違知う、そはう、愛、関東地方だから。愛知は関西です。それはお前恥かいてるわ、本当に。関東じゃない、関西。嘘？うん、関西です。関西地方なの？そうだよ。まあまあまあ、いいけど、まあまあまあ、そっかそっか。じゃあまあ、まあいいじゃん。まあ、緑をたまに好きなんだ。そう。だからもうとりあえずそのなんかもうとりあえず私がおかしくないっていうのを言ってくれる？今。もう周りに、私今みんな周りがなんか頭おかしいとかなんか病院行けとか言い出してなんかもう辛いのよ。周りって誰よ？そのリアルな友達？で、リスナーでもそう、親友もそうだし、ちょっと一回見てもらったらとか言われるの？親もそうだし。病院に 親と親友とリスナーに気違いだうん。から病院行けって言われるの、一回見てもらえって。そう、なんか病院行けっていうか、ちょっとそのなんか相談できるところに、一回ちょっと相談してみたらみたいな、こう柔らかい感じでなんか言ってくんのよ。やんわり遠回しに言ってくんだ。そう、でもそういうところ行っても結局私のイメージでは、なんか勝手になんかもう金儲けで薬を出されて、はい終わり、また来てね、みたいなイメージしかないかいや、ら、正解行だよ。かないんだけ正ど。解だよ。正解は？だよ。正解、正解。そうだよ。でしょ？だから行かないの。で、私はおかしいとは思わないから、自分で。じゃあいいじゃん。別にトラブルとかもないでしょ？人間関係で。人間関係、うん、ないよね。じゃあ大丈夫だよ。まあ、そんな、あれはないかな。大丈夫かな。仕事場で喧嘩したりとかないでしょ？例えばそのフィリピン人と喧嘩しちゃったりとか。ああ、最近、もうあれよ。今、身内の会社で働いてるから、今は。ああ、そっかそっか。そういうことは一切ない。でもなんか外人と喧嘩しちゃなかったっけ？なんかで。なんだ。そう、この前ね、もう私、フィリピン人と喧嘩しちゃって、また、私多分なんかあるんかな、フィリピン人にな対してなんかわかんないんだけなんだっけ？ど。最初の頃はどういう喧嘩したんだっけ？フィリピン人と。何で働いてたんだっけ？最初あれでしょ、ショーパブで働いてた時でしょ、ウェイターで。ああ、そっかそっか。ショーパブでウェイターやってて。で、何？フィリピン人となんで喧嘩したんだっけ？あの時に、スタッフルームでこそっとね、私はこそっと言ったつもりなんだけど、こそっとそのフィリピンの女って、大体その金目的とかビザの目的で日本の男に近寄るよね、みたいなことを笑いながら言っちゃったの。それフィリピンパブでしょ？そうよ。フィリピンパブでウェイターやってるのに、うん。スタッフルームでなんて言ったの？もう一回教えて。だからその、日本の男に近寄る理由が、金か、だいたいビザ、その、が目的で、絶対来る、もうお察しだよな、みたいな。なんことをか、ピーナ、ピーナとか言っちゃったのよ、その時。一人ごとで言ったの？それは誰独かりの。言じゃねえよ、その日本のそのウェイター、その日本人しか、ウェイターは日本人しかいないから、そのウェイターの女の子と、こう言ってたの。なるほそしど。たら、ちょうどそのフィリピンの、その、ちゃんとその接客してる女の子たちがそれを聞いてて、まあ、それはあったけど。それでどうなったの？そのピーナにどうされた殴の？られたよ。殴られたの？裏殴られ恋。たんだって、私奥歯欠けて銀歯になってたんだから、言っとけ。どういうこと？裏恋よみたいな感じ。どういう感じで殴られるのか教えてよ。その場で。違う、その場で、あんた今何言ったとか言って、髪の毛ゴンと引っ張られて、ほんとそのまま殴られたんだから、私。もうびっくりしたよ。もうおしっこ漏らすかと思ったけどさ。っていうことがあって、で、最新版は何があったの？で、この前、そのフィリピンの、そのロビーの方で酔っ払った女がいたから、私も本当に、まあちょっとそれはちょっとあんまり、まあ言っ言ちゃおう本当言にう。よいろやいしくないや、こと言っちゃっなたんての？言ったか言おうよ。もう大丈夫だよ。言おなんかそのフィリピンの女が酔っ払って私に近づいてきたから、う。で、私も酔っ払ってたからさ、もう本当に申し訳ないんだけど、今考えたら、そのなんか肌の色が映るから、ちょっとやめてくれるみたいな感じで言っちゃったのよ。それはちょっとダメだな。そう、最低でし ょ？最低だだな。からその後はもう泣きながら私はまあちょっと他の人にちょっと電話してこういうこと言っちゃったっつって泣いたんだけど、肌のまあそ色れがは映いまるっだにて言っ謝ちりたいけどね。ゃう。それはちょっとダメだな、それはな。まあね、そう、まダメでしょ。あまあ反省してるからね。それはまあ本当に申し訳ないなと思う。それはダメだよ。ただ私はフィリピン人はやっぱり嫌い。どういうところが嫌いなの？顔、なんか好かん。もうなんか全てが憎い。なんか私別にフィリピン人に騙されたとかじゃないけど、私やっぱりなんかもう嫌い。もうやっぱ日本で、もう私やっぱ日本人だからさ、やっぱ日本人が好きだなと思う。
なんかもうフィリピン人って可愛い人は可愛いんだけど、やっぱりなんか裏があったりすんのよ。わかんない。そのやっぱショーパブでそういうところで働いとったっていうのもあるかもしれんけど、結局金とかさ、その国籍、そのなんか日本のビザが欲しいとかさ、変ななんかもうこう、こじきじゃないけど、なんか変にこう考える人が多いのよ。それが別に韓国でも何でもそうだと思うけど、やっぱり嫌いだわ。もうフィリピン人は嫌いなんだ。好きじゃない。そっかそっか。まあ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 。そうなんだ。まあいいんだよ、フィリピンは。それよりも、私はだからそれがおかしくないって私、和道さんに認めてほしいのよ。そのおしっこをもらう件とか、別に汗をくださいっていうのはよくない？俺はね、俺の考えをいや、言えばいいいい。でしょ？いや、俺の考えを言えばいいんだよね。うん。いや、俺はいろんな人がいて、いろんな趣味があって、いろんな考え方があるから、多様性は受け入れるべきだと思うよ。いろんな人そがれいいいでて、しょ？だから。いろんな人がいるじゃん。いろんな趣味を持ってて、いろんな、こう、楽しみとか。で、人に迷惑かけたりとか、人を傷つけないのであれば、俺は全然いいと思うよ。でしょう。私も同じ意見なのよ。だからだ、ね、それを認めてくれないから、誰も。ああ、そうなんだ。もうそう思う時点で、あんたは頭がおかしいんだから、一回見てもらいなさいってみんな言うんだよ。なるほどね。でも人間ってね、何で興奮したり何が嬉しかったりするか分かんないからね。別に汗ぐらいいいじゃん、減るもんじゃなし。でいいでしもまあょ？衛生的にはね、あんまりそのおしっことかもほら、いや、汗は良くない？別にそれをなんか舐めるとかじゃない。それをティッシュで拭いてジップロックに保存して終わりなんだから、それを、おしっこじゃない。汗があるな。で、たまに見て終わりなんだから、それのどこが衛生的に悪いの？まあそうね、ジップロックに入れてたらね、コレクションだもんね。悪いことはないでしょ。なんかもうあんたでももさ、で汗もが欲さ、しいからちょっと私奪い取るわっつって、なんか縛ってね。なんかもうその無理やり汗を出させてとかだったらおかしいけど、そうじゃないんだから。そうだよね。俺にはなんて言ってたっけ？鼻水かんだのでも何でもいいから、ゴミをくださいって言ってたよね。ファンだった頃ね。なんて言ったんだっけ？噛んだガム、噛んだ汗、ガ鼻ム、水そうか。そうそう。あと、パンツくださいとか、グッズ買ってね、ステッうんうん。カー買ってねって言ったら、違うんですってずっと言ってたもんな。一生懸命なあ、懐な。かしいね。懐かしいな。で、ごめんねって、ゴミはあげられないよって言ってたもんね。言ってたっけ？そうだよ。ゴミを、彩香ちゃんにプレゼントするわけにはいかないから、ステッカー買ってほしいなってずっと言ってたよね。ああ、そうそうそう。ステッカーとな、パーカーはな、ちゃんと持ってるよ。持ってくれてんの、いまだに。でも、あれで持っしてるょ？よ。家具とか、ね、全部捨てたんだっけ？なんだっけ？家具がどうのこうのとか、あったよね。具？黒で揃えてるとか、なかったっけ？いいよ。そっかそっか。そっかそっか。縛って無理やり取ったわけじゃないもんね。でもそうさ、よ、大丈夫でしょう。だから相手がそれいい。だってさ、私思うの、ご飯あっちから誘ってきて、ね、あっちからご飯を誘ってきたイコール、ワンチャンこいつとセックスでき、その、セックスは一応できるっていう意味でじゃないと、ご飯誘わんでしょ？得がなんもないんだから、あっちがご飯おごって自分の時間使うんだから。それ男が言うのは分かんないけど、女の人でそれ言う人初めて。要は私のことを食事に誘うってことは狙ってるんでしょう、私のことってこと。そうそう、狙ってなくても別に、じゃあ私がここでこうセックスしようっていう迫っても相手は受け入れるわけじゃん。あっちが誘ってきてるんだから、じゃないとそんな、絶対誘ってこんでしょ？自分の時間とお金を使って。てことはだよ。綾香、これ質問なんだけど、例えば男性に食事誘われて、食事に行くってことは、綾香的にはセックス OK って意味なの？当たり前じゃないといかないよ。そういう恋だっ愛て観自なん分だ。のお金、だ自分のお金じゃなくても、その時間使いたくないでしょ？そのやりたくない人と。お前かっこいいな、本当に。さっきいや、思から。わない？だって時間の無駄じゃない？もうね、ロックンロールだね。俺、話聞いてて、戦争みたいなセックスがしたいとか、もう、ロックなんだね、綾香って。ロックンロールだね、いや、ロックンロールっていうか、なんか時間を無駄にしたくないから、じゃあもう、食事に、綾香と食事に行く、イコール、抱けるってことなのね、綾香と
とセックスできる。だから私の理想では、もうご飯食べずにラブホテルでご飯食べればいいんじゃないと思っちゃうの、正直。でもそれじゃいけんから、とりあえずまあご飯食べて、じゃないといけんわけでしょ、普通は。あやか的にはもうすっ飛ばしたいんだ。もう邪魔な工程なんだ。もうラブホに、とにかくセックスなんだ、まずは。そう、ラブホ行ってご飯食べればいいじゃん、別に。ラブホでもご飯あるでしょ、今時。ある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 、全然あるよ。コンビニで買ってね、ご飯食べてもいいしね。そうそう、それでもいい。マックとかも何でもいいよ、それでは。そう、それでいいんじゃないと思うけど、まあ、それじゃ普通の人いけんのんだろうな、と思って。普通の人ってどういうこと？いや、一般的な人はよろしくないでしょ、そういう考えが。一般的じゃないの？彩香は一般的じゃないってこと？だから私は普通じゃないと思うよ、その辺に関しては。あ、なるほど、ね、女としてはね。いや俺はそんなこと思わないけどね、うん、うん、なるほど。じゃあ普通の人に合わせてまず食事に行くけどってことか、大、うん、もう。いや思う思う、うん、じゃあ食べてる時もセックスのことばっかり考えてんだ、初めて。考えてる、私とりあえず股間見るから。股間わかる？いや、わかるかわからないかっていうか、なんかロックンローラーと対談、なんか女性ロックンローラーと対談、なんかなんだろう、ハリウッドっていうか、なんだろうこれは。なんかいや、たまにこう好きな役者こう出てくるじゃん、うん、で着物とかでさ、こうはだけてこう中が見えるじゃん、うん、で中はこのちゃんと着まったつ、まあ、着てるんだけどちゃんと、うん、それでもちょっと股間の方が見えんのよ、その膨らみが。ほうほう、私やりたい役者は絶対私まず股間見るもん。ほう例えばそれ一般人でもね、股間をまず見るよ。おお、なるほどなるほど。いや、うん、やっぱ彩香はすげえな。やっぱなんでさ、いやでも、うん、違う、女の谷間って見るでしょ。俺はあんま見ないね。いや、チラッとやっぱ見るって、絶対男は絶対に。いや、見ない見ない、俺自然に見ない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 、全然。うそ、お前やっぱあれだな、最強のポケモンだっただけあるな、やっぱりな。うん、何最強のポケモンって、モンスターが、どういうこと？違う、ごめんごめん、こっちの話で。いやいや、ノリコかアヤカか、やっぱ、っていうかさ、俺悩みあんだけど聞いてくんない？うん。なんでさ、俺に好意を抱いてくれる人って変わった人多いんだろう？あなたが変わってるからでしょ。俺は普通だよ。普通じゃねえんだよ。変わってるから変わってるのが、じゃやっぱ来るんだよ。まあ、それか、そんだけなんかこう、なんて言うんだろう。うん、受け止めてくれるみたいな感じがあるんかな。いや、なんで変というか、変わってる特徴のある女性が多いんだろうっていうか、ね、キャラクターが強いというか、不思議なんだよね。だからそういう心理が分かんないから。なんで？でもあなたが変わってるからでしょ。俺変わってない。変わってないと変わってるのは寄ってこんと思うよ。どこが変わってんの？俺結構まともじゃん。まともだけど、その、うん、やっぱりその許容範囲が広いというか、なんて言うんだろう、うん、どういうことなんだろう、ちょっと教えて。なんかあんまり批判せんじゃん、なんかそれをこう面白く変えるっていうかさ、その人、人格を、うん、人格っていうか、そういうのかな、なんなんだろう、なんなんだろうね。なんかね、すごい個性的な女性が集まってきて面白いなって。まあ、おかしいばっかりだと思うわ、私も含めね。うん、うん、じゃあ病院行こう。どこの病院行けばいいんや、私。いや、岡山で一番でかい精神科医の優秀な。嫌なんだけど。え？だって私この前その歯医者行った時に、歯医者の下が精神科医なの、その家の近くのね、ビルが。そしたらさ、桜の木をさ、へし折ったね、なんかハゲたおじさんがね、私にね、うん、はい、桜をあげるっつってね、うん、犯罪じゃんそれ。他人の桜、どっかの桜の木をへし折って、その桜の木を私に渡してくんだよ。 そんな人間ばっかりおるような、そんな病院なんか私は行けません。そこまで私おかしくないもん。だからそういう時はなんて返したらいいか教えてあげようか。桜の木、はい、あげるって言われたんでしょ。うん、そしたらバックから、あ、おしっこがあるので大丈夫ですって返せばよかったじゃん、うん、私はおしっこがあるから大丈夫、ペットボトルを出して、私はおしっこがあるので桜の木は大丈夫ですってやったら会話が成立するじゃん。するんかな。するでしょ。でも私はまだそこまでおかしくないもん。そこまでおかしくないから。私はおしっことジップロック出して汗があるんで桜の木はいりませんってこうラリーがあったら、あ、うん、あーってお互いになったと思う。なんて返したの桜の木を。いや、いらないですって普通に言った。結構ですって。あー、普通に言っちゃったんだ。だって私は普通だもん結局、うんうん、そんなおかしくないから私はね。じゃあまあ病院、うん、じゃあこいつら こんな人らと私一緒の病院に、私これから行かんといけんのと思ったら、おかしいって、うん、私普通に生きてるもんだって、普通に真面目に
相手、あの人の真面目に生きてるけど、私はそんな桜の木をへし折ってね、知らん人に「はいあげる」とか言わないよ。ってことは私はまだまともってことじゃん。わかる？わかるよ。わかうると思う。ん。わかると思う。わかるだとから踏み出せないのよ。その精神病に行ったところで私思う。どうよ。なんかみんながあの病院に行けって言うんで私病、あの来たんですけどって言えばいいの？いや、まあ、俺はそれがきっかけだったね。お前精神病行った方がいいよって言われたから行ってみた。そうやって言えばいいの？俺はそれで行ったけど、まあ行かなくていいんじゃない？本人が行きたくないんだから。行きたくないし、私の中ではまだ大丈夫だと思うから、思ってるから、そんな、外でギャーギャーなんか裸になって踊ったりとかもしないし、でも顔になんシかューそんクな。リーいムベタベタに塗って外配信やってたじゃん。なんか知んないけど。や、あれは酔っ払ってたもん。酔ってたらみんな誰でもするでしょ、そういうこと。いや、しな俺いかな。シュークリーム顔に塗りたくって居酒屋飲み歩いてる女見たことないけどな。一人でやってたじゃいや、お母さんと言ってたけど、それは。え、お母さんと一緒にいたの？顔にシュークリーム塗った時。そうよ。お母さん、なんて言ってたの？いや、お母さんも酔っ払ってるから、なんかかい、顔がかいとか言いながら。お母さんも顔に塗ったの？ いや、お母さんも顔塗って配信してたも親子でやったんだ。ん。うん。顔にシュークリーそム塗りの時たにだって電話したでしょ、和道さんに。く。え、なに？俺お母さんと会話した時、お母さん顔にシュークリーム塗ってたの？うん。ちょうど公園におるときじゃないっけ。シュークリーム。なんか周りの人が心配しだして、どうぞ、トイレ貸すんで、拭いてくださいって言い出してさ。で、うちらもなんか、その、なんていうの、なんか、めっちゃ優しいな、この人らと思って、こっちが自分でしたのにさ。なんであなんんか、な、なんで、洗な、なんで顔シュークリーム塗ったの？なんでそんなことしたの？親子で。って。いや、わかんない。なんか、お酒飲んだら、とりあえず、うちの、この親子おかしくなるから、頭が。毎回なのよ。もう最近お酒控えてるけど、うちのお母さんも酔っ払ったらなんか野菜を全部みじん切りにして冷凍庫入れとったりとか、なんか頭おかしいことよくしてるから、あ、お母そさのんは辺は何でやったかはわかんない。お母さんも個性的な方なんだね。ああ、かなりね、個性的かな。なるほどね。なんかもう身内に言われてるのは親子2人してその病院に行けとかよく言われるんだけど、その身内にはね。でもね、俺はね、医学では無理だと思うよ。思う、私も。そんななんか、そんな簡単なことじゃないと思う。そうそもっと複雑なことだと思う。う。だってあの人らってまともな人でしょ、結局、医者って。そういうこと、そういうこと。まともな人間がさ、頭おかしい、私みたいに、例えば私が頭おかしいんだったらの話だけど、頭がおかしい仮に。人間が治るわけないもん。でも、ちょいちょいなんか言葉の節々から自覚がある感じだよね、私いや、は。だからちょっとはおかしいと思うよ、自分のこと。ただ、少そしのだけ救いね。ようのない、その人に他人に危害を加えるようなバカ、気違いではないから病院に行ってないのよ。なるほどね。なるほど。そう、私もおかしいと思うよ、頭がね、たまに。変なことばっかり考えるから、頭おかしいんだろうなと思うけど、例え他ば人にさ、迷惑かけてないがいいじゃん。じゃあ他人に迷惑かけても仮にいい社会だとして、本当の願望を聞かせよ。こんなことやりたい。こういうふうに生きたいって。他人迷惑いいとしてね。例えばの話。本当の綾香。いや、でも、それはないな、全く。ただ、かっこいい男の、そのズボンは全部ずり下げて、そのあそこを見たいっていうのはあるけど、あ、だもからって。う渋谷とか人がいっぱいいるところに行ってズボンどんどん下げてくるんだ。いいと思った男の。そう。あ、いいっていうか、あ、この人のあそこ見てみたいと思った男、みんなずり下げて見る。見るだけ？見るだけよ。触ったりはせんよ、一切。あ、あ、こういうあそこかと思って終わりだから。別にいいじゃん。じゃあセーフだ。じゃあセーフだ。でしょ？セーフセーフ。だ触からっそんななんかそこでね、そのち、そのあそこをちょん切るとか、そんなんではないか全ら、だ然からセー私はフ。まだまともなのよ。まとも、まとも。全然。そこで触ったりとか、加えたりとかしたらアウトだったよ。俺もさすがに、綾香、それはちょっダとおメ。かしいけどね。ちょっとおかしいじゃない。それは病院行こうって言うけど、それは全然セーフだよ、綾香。全でし然ょ？まとも。見て終わりだから、私の場合。何分ぐらい見るの？いや、ちょっと見て終わりだよ。だから、その火星とかいろいろ種類があるじゃん、男のあそこって。それ見て、あ、こいつ火星か、で終わり。なんかもうそっからなんかしたいとかはないそうかだよら。ね。綾香の好きな、そのチンコは、股間はどんな感じなの？
いや、別に大きくなく小さくなくでいいんじゃない？普通で。普通が好きなんだ。色とかあうん、るちょっの？と申請は無理だけど、さすがに。火星は OK なんだ。火星はだって日本人はだって8割ぐらい、7割ぐらいは火星なんじゃあれは赤ちゃんを含めた数だよ。ない？あ、そうなの？そうだよ。あれは火星へ包茎をぇ。フォローするための言葉なの。あ、そうなんだ。そうですよ。初めて知った。知らなかったでしょ。へぇ。やっぱ頭いいな。いや、頭良くないですよ、僕は。僕いや、は、頭いいわ。こういうところがいけないのよ。やっぱ基地が、なんかちょっとおかしいのを、どんどんこう吸い尽くす、なんていうの、こう、来させるんだろうな。わかんないわけかど。る？基地がいて、やっぱり、基地がいというか、ちょっとおかしい人って、そのやっぱり自分より頭がいいというか、知識がある人好きになるじゃん？彩香って処女を失ったのいくつぐらいの時だったの？初めてセックスした。16歳かな？まあ普高通か。校1年生経ぐらい。験人数多いでしょ？うん、数えてないけど。大体100人ぐらい？いや、そんないねえわ。どれくらいいんの？大体でいいよ。30人、25人ぐらいじゃない？多分。あ、ちょっと多いかな。29歳だったら、ちょっと多めだね。そうなのかな。ちょっと多いね。6人ぐらいで、もう3人から6人ぐらいだよ、普通。3人なんか、どういう、あれよ、少なすぎるだろ、3人って。いや、普通。どういうことよ、3人って。いや、どういうことって言われても普通3人ぐらいじゃない？何や、3。そのい 3人ぐらいじゃないのかな、普通。や、それはないと思う。嘘だって。嘘なのかな。あ、私5人とか言ってる、絶対嘘だから。な。普段5人っていうの？経験人数聞かれたら。いや、私大体6人とか言う。ほら、67人で人しとょ？か。6 人とか言うでしょ？でも本当は30人。うん、だからみんなそうなんだって。ああ、なるほど。少なめに見積もってるんだ。人に言うとうきは。ん。うん、絶対そうだと思う。今までで一番すごかったセックスはどんなセックスなの？いや、セックスっていうか、一番ドン引きした、セックスまで行ってないんだけど、ドン引きしたのが、すっごいかっこいい人だったんだけど、急にね、指を、喉の奥まで突っ込まれて、急に、入ってって言われたのよ。北斗の拳みたいだ。いきなりガッて指に ガッそう、指を突っ込まれて、おね、お願いだから吐いてって言われて、私びっくりしてさ、どういう意味って言ったら、いや、綾香のゲロが欲しいって言われて、それはちょっとドン引きして、え、ちょっと、もうちょっと中断しちゃったんだけわど。かんないな。人のおしっこは綾香欲しいんだけど、人の綾香、ちょっとコロコロやめてくんない？綾香、コロコロ、カーペットのコロコロ一回置いて、ね。綾香はおしっこ7本冷凍庫に入れるわけじゃん。でも彼氏はゲロは引くんだ。違う、だから私それを言いたいの。例えばそれが僕、ゲロが欲しいんだよって言ってくれたらまだいいよ。なる急にほど。指を突っ込まれてね、ゲロ吐いてって言われておかしいでしょ。私もだからちゃんとその急になんかあそこをなんか絞り取っておしっこを取るわけじゃないんだから。あ、そうだよね。まだ順番があるからね。そう、私なーっておしっこ欲しいとかなんか一言まず言うべきでしょっていう話よ。採取の方法だよね、要はね。そう、それを言うか言わないかっていうだけじゃん。その本、ちゃんとね。なるほど。事前承諾が必要だよね、人間関係はね。そう。だから私はおかしくないと思ってんのよ、自分がね。わかるわかる。いや、彩香はおかしくないよ、全うん。まあだからまあ、ちょっとおかしいかもしれんけど、まあ然。そんななんかもう、なんか入院レベルではないと思う、自分ではね。わなんかかよる。く将来お前はなんかきち、さゆりババアっているじゃん。わかんない。さゆりばばあって誰だろなんかこう、右翼じゃなんじゃって、なんかブツブツなんかデジカメ越しになんかブツブツ喋る女がいるんだよ、おばあさんが。う。ほうほうほう。YouTube の、ほう。YouTube とかで。だからなんか将来お前はなんか YouTuber のおもちゃになってそうってこないで言われて。おお、ひどいね。ひどくない？でもなんかそんな気がしてきてさ、最近。怖いのよ。でもね、なんかね、今はたまたま彼女いないけど、彩香が俺のこと好きだった時だったらね、お付き合いしたかもしれないよね、もしかしたらいね。や、でも合わないでしょ。い合や、わないと思うわ。俺は全然彩香いいなと思うよ。可愛いあなし。たはね、やっぱりね、年上の女の人じゃないと合わないと思う。そう思う。なるほどね。そっかそっかそっか。
年上のちょっとボケてるな、なんかボケーとしたような女が一番だと思う。まあ、ね、優しい女性が好きだね、俺はね。やばいうん。さ。そうだね。そういうことよ、もそっか。なるう。ああ。ほど。綾香は今ね、プロレスラー好きだもんね。そう、伊藤隆二が好伊き。藤隆二好きだから。かっこいいもん。かっこいいよね。うん。かっこいい。何？うん。いや、猫、猫。猫ね。うなん、ん。亀の名前なんだったっけ？亀は、一回ワドーにしたんだけど、腹が立って、またゆっこに名前を変えて、好きなアイドルの名前。ああ、ゆっこになった。え、ワドを改名したんだ。本当は。彼氏は腹が立って、本当はワドーよ、これ。イミナみたいだね。本来の名を持ってるんだ、ゆっこうは。ん。そうそう。本当はワドで、次がユッコ。で、今はもう何も呼んでないんだけど。神の名前呼ばなくなったの？なんで？それ虐待でしょ？可愛がってあげて。いや、可愛がってくる。なんかユッコっぽくないから顔がイカつくて。全然私が好きなそのアイドルの顔じゃないから。もうおいでとかもなんかもうそういう感じ。名前を呼んでない。名前呼んでない。じゃあ、和道に変えてよ、名前。本当の名前呼んであげてよ。ワード。もう出てこんけどな。ちゃんと本名で呼んであげてよ。あだ名じゃなくて。ワード。飼い始めたきっかけは？亀を。和道を飼い始めたきっかけは何だった？なんだっけこいつ。俺が名前つけようか、逆に。もうゆっこに似て。俺が名前つけようか。いや、つけたんだよ、私が。違う、だから配信で、私、亀飼い始めたんですけど、名前何がいいかなみたいなこと書いたんだよ。まだ可愛いこぶってた頃。で、その時に、じゃあ、ワドにすれば、みたいな感じで言ったんだよ、ワド俺さがん言っが。たふざの？けて。俺が言っそたれでの？ワドにしたんだよ。そうだったんだ。俺が命名者だったんだ。そうそうそう。そうだったんだ。知らなかったな。まあ、それはふざけてね、ワドさん言ったんだろうけど、笑いながらだったから。でも私、それをもう真に受けてワドにしたから。そうだったんだ。そっか。でも今はゆっこだもんね。そっかそっか。何？猫の名前なんて言うの？マウチンゲール。え？マウチンゲール。マウチンゲール長くない？ちょっと猫の名前にしては。かわいいでしょ。どういう意味なの？マウチンゲールっていう知らんのよ。なんか、その、こいつ拾った猫やって、保護したやつがマウって名前をつけとって、で、マウはなんか変だなと思ったから、私がマウチンゲールをつけたの。ほんで、マウチンゲール、マ名ウ前チンが。ゲールって、ちゃんとフルネームで呼ぶんだ。なんか貴族みたいな名前だね。いや、貴族に可愛いんだよ。な、マウ。え、マウって呼ばなかった、今。まあ、ちょっそう、と待って、ちょっ普と段待って、はちょっとめんどくさいから、マウって呼んでる。どういうこと？ マウってもともと名前つけてて、かわいそうだからマウチンゲールになったのに、今さらっとマウって呼んだよね。どう、そう、ちょっとマウチンゲールはちょっとめんどくさいから、正直。だからマウにしてるよ。ああ、なるほどね。天才かよ、お前は？は。いや、天才っているんだなと思って。いや、本当に台本じゃなかったらおかしいなっていうレベルなんだよ。本物なんだよ。最強のポケモンだから。何ポケモンって。いや、ほら、俺、有名、ほら、ポケモンって知ってる？ポケモンっていうゲーム。知ってるよ。俺の世代、ほら、ポケモンの緑と赤が出た時だったのね。ちょうど。若い頃、子供の頃に。だから、そうだって私ポケモンの世代よ。たとえ水の中草のなんかなんとかって歌でしょ。まあアニメじゃなくてゲームよ。緑と赤の世代だから。だからほら、ポケモンマスターになるのが夢だったの、俺は。サトシになるのが。そう、ポケモンマスターになりたかったの、俺は。で、私がそのモンスターってこと？最強のモンスターだね。なんでよ。いや、なんか破壊光線とか出しそうじゃ破壊光線？ん。知らないけど、私ポケモン見ないからさ。なんか、あれか、子供がなんか倒れたやつか。
それはポリゴンなんや。ねうん、え。あ、そそうれなは違うんだ。の。あ、うん。いや、わからんけどな。うん。まあでもね、いいポケモンだなと思って。まあ、あれでしょ。いいが。いいが。なんか、すっきりしたわ。わあ、よかったよかった。明日も仕事？明日も仕事？そっかそっか。仕事楽しい？そんな楽しくないけど、でも人の給与明細見るのが最近好きで、読みよるわ。人の給料明細を見るのが好きなんだ。おもれえな、思う。おお。どういうふうに楽しいの？身内の会社やから、こう、日雇いの子とか見れるのよ。あと、派遣の子とかね、見えるんだけど、見よったらさ、もう月の給料がなんか700円とかいるの。で、どういう意味？と思ってみたら、日払いばっかりしすぎて、結局給料がその700円しかありません、みたいな。それ面で、あん白いな見じゃん。よったら、あ、私まだ大丈夫だな、とか思うのよ。そうなんだ。あ、まだ私はまともだなと。世の中にはもっと気違いがいるぞと。基地が言うか、私のまだ底辺がいるなと思うんだけど、その底辺がおるなと思った瞬間、私最低だなと思って、結局落ち込んで、優しいからな、やかはな。もうダメだな。こんなことしたら、こんなの人としてダメだってなるんだ。こんなことそうで。だ、よろしくないでしょ。なるほどね。なるほどな。そっか。なるほどね。うるせえ、ネズミが。ネズミ？ネズミ飼ってんだよ、今、ハムスターを。ペット、なに、猫とネズミと、ナイカチンメ。ゲールとワドウと、あと、マウチンゲールとワドーと、あと、地雷っていう名前なんだけど、地雷っ地て、雷飼ってる。地雷を飼ってんの？なんで地ハム雷、スターね。なんで地雷って名前なの？いや、最初はチータンっていう名前つけてたんだけちど、ょっと初待って。日に私の手を噛み上がって、もう血が出るまで噛み上がったんだよ、このネズミ。だから、腐ろうと思って、だからもう地雷に変えたの、名前を。名前変えるね。よくね。なんか腹立つじゃん。でもなんかネーミングセンスは抜群だね。地雷を飼ってるんだ。地雷じゃん。地雷踏んだなと思って、本当に。数ある中のハムスターの中でこいつを私を選んでさ、で、帰ってきた初日に思いっきり噛まれたわけでしょ。でも、地雷にとっては綾香が地雷かもしれないよ。なんで？いや、だこいから。つだって虫かごに入れられてたんだよ、こいつ。気性が荒いからっつって、虫かごに入れられてたんだよ。まあ、その時に私も気づくべきだったんだけど、まあ本当に気性が荒い。このもうね、ずっと噛んでるもん、ドアを。すげえよ、この精神、諦めない精神いうかさ。不屈あ、の精すげえ神。なと思うもん。ずっと噛んでるからね、いやでも起きね、てる間。なかなかね、ハムスターに地雷って名前をつけられないよ、なかなか。まあ、地雷って呼んでる、かずーっっこと。いい、なんか、かっこいい、すごいかっこいい。あ、でもかっこいいでしょ。ていうことはだよ、綾香は、和道 T シャツじゃない、和道パーカーを着て、地雷とマウチンゲールと和道と生活しながら、冷凍庫におしっこのペットボトル3本入れて、枕が、今は入ってまあないよ、今入っ彼て氏いないないけから、誰ど、も。今入ってないけど、おしっこが入ってて、で、枕に彼氏のパンツ、3日洗ってないパンツをかぶせてる乙女だ。気違いじゃねえかよ。気違いじゃねえかよ。なんで気違いな？いや、ごめんごめんごめん。わかんない。わかんないけど、なんか、こう、全部を総合したらどうなんだろうなと思って。だから、ただ、あ、まあ、その愛情、愛が私は深いんだろうなっていう感じ。ほう。なんか、愛が深いのよ、人よりはね。愛が深い。ほう。じゃあ、そう、行動に示すんだよ、私は。行動にね。じゃあもうみんな本能的には欲しいでしょ。だから私、脇がが好きなんだけど、わかる？なんでそんなさ、もん、ガーンとくる脇がは無理よ。わかる？わ かる。こう T シャツが似合うってこう、ってした時わかるわに、かるわかる。あのね、違うんわだよ。かる？違う違う。あのね、俺、どちらかっていうと、そのタイプの男なの。で、それがいいっていう女が多いからわかる。俺自い身や、わは、かる？違ほう、ら、やっぱそう、そうなんだっわて。かるわかる。そういう、そう、わかる。本当の脇がじゃなくて、なんか、もわっとくるやつでしょ、こそう、なんか60%くらいの脇が？う。だから、体臭が、濃いぐらいの感じのね。
そうわそうかそう、るわがかすっる。ごい好きなのわよ。かるわかる。わかるよ。いいよな。いいよなんて、俺が好きなわけではないから。ああ、そう、相手うん。がってことね。好そう。きだわ。好きなんだ。脇が。うん。軽い体臭が好きなんだよ大好き。ね。うん。変態だね。うん。うん。変態だわ。いや、脇顔パーセントで表すのもどうかと思うけどな。100はちょっと無理よ。目にしみるぐらいの脇がちょっと厳しいけど、こう、上着を脱いでこう、ちょっとふわっやったと時ね、に匂うぐふらいわっもと大ぐ好らきいだね。わ。わかるわかるわかる。わかうん。る。ふわっとね。ふわっとね。そう。好うん。き。なあ、舞う？マウじゃねえかよ。マウチンゲールじゃねえじゃねえかよ。マーチンゲルはたまにしか言わない。うん。で、今年中に結婚できなかったら適当なリスナーと結婚するんだ。まあ、とりあえず、その私の本性みんな知ってるから、戸籍謄本よこして、戸籍謄本と住民票。リスナーとオフパコとかしたことある？ないない、まだないのよ。あ、ないんだ。やってみれうば、オん。フパコ。いや、どうやろうな、リスナーとするのはよくないなと思うけど、なんか。なんで？リスナーはうだって綾ん。香のこと好きだから見てるんだよ。わからん、もう、それが。何よ。が分からんって。男の人いっぱい見てるでしょ。でも、どういう好きかがあるじゃん。配信者として好きかとかさ、いろいろあるじゃん。その見る分には面白くて好きだけど、実際付き合うのはちょっとごめんですよ、みたいな。でも戦争みたいなセックスになるかもしれないよ。ならんでしょ。なんかもう無理やり、私が添えておるから戦争みたいなセックス戦闘みたいなさ、そんなんばっかり集まってきそうじゃない？自然に戦争みたいなセックスがしたいんだ。そうよ。それは悪かった。自然と戦争、まあ戦争、まあそうやな。テポドンだ。テポドン。私にテポドンをちょうだいみたいな。わかんないけまあど。なんか本当にそう、本当になんかそのなんかもう戦争、なんかもうそのもサーリボンバだ。う、もうあのなんていうのもうそのもうぐちゃぐちゃな感じ。いいなとは思うけど。外交なんていらないんだよね。うん、だから前フランス人と付き合ってたじゃん、私。知らなかった。そうなんだ。フランス人と付き合ってそう、た。フランスの人と付き合ってた、あの頃もう一番ベストだったな、ほんまにな。フランスやっ人ぱはり。戦争みたいなセックスをするんだ。うん、おいで。おいで、はよ。怒ってんじゃん、マウ。怒ってない。いや、まあ。なるほどね。フランス人はどうして別れちゃったの？あれはまあ、その結婚のことになった時に揉めて、大喧嘩になって、ほんで、まあなんかストーカーみたいなのされたんだよ。もうなんかもう玄関のところのじゃがりこ置かれとったりさ。私がじゃがりこその頃大好きだったんだけど、玄関にじゃがりこだけ1個置いたりとかね。いや、それって好きだよって意味じゃん。いやでも、それ以外にも、その私のツイッターでフォローしてる、その他のフォロワーの人にさ、私の文句を書いたりとか、今度なんかもう頭おかしくなりだして。何？ちなみに、その結婚の時には何で揉めたの？なんで揉めたっていうのは、まあ、もう宗教、まあ、いろんなことがあるんだけど、宗親のこ教？ととか。宗教、例えば宗教、何？綾香が宗教どっか入ってんの？私はもう仏教の真言宗ってとこなんだけど、成田山真言宗だよ、地元。あ、そうなんだ。あっちが、まあ、キリスト教の人やって、で、その結婚するんやったらそっちに入ってほしいみたいな。クリスチャンになってくれって言われたんだ。そうそうそう。で、私はもう絶対無理やから、それは。ブディストだもんね、綾香は。ブジッソ？ブディスト、仏教者、仏教徒。いや、違うの。でも最近私さ、不動明王っているじゃん。私、俺、地獄、あれさ、地獄の鬼だと思ってたの、ずっと。不動明王のこと鬼だと思ってた。ほずっとう。地獄の鬼だと思ってて、それを最近知って、その仏だっていうのをめっちゃ怒られたんだけど、まあ、それぐらい私は知識がないわけよ。空海はいないと思ってるし。空海いないと思ってるの？だって写真がないじゃん、空海の。仏教の偉人だよ。日本仏教の開祖だよ。
空海でもなかった。それもね、ただの暇な人がね、空想で ち描いょったともの面かもし白い。れないわけじゃん、その人物像を。じゃあ、綾香の真言宗、綾香が考える真言宗は全部教えて、そのイメージでいいから、その不動明王は鬼だと思ってて、地獄の鬼だと思ってて、空海は誰かの空想だと思ってて、それだけかな。でなんか、も、南無大師返上金剛とか言うじゃん。あんなもよく、私ね、正直なんかそのお経が怖いし、怖くない？私この前だから聞いたの、もう私も仏教だから聞いてみようと思って聞いたんだけど、やっぱ気味が悪いのよ、正直。お経はおかしいと。おかしいとか怖く、なんか気味、なんか聞いてて、なんか幸せな気分になるもんではないなと思って。なるほどね。いまいちその仏教が何なのか知らない。なんか動物を殺しちゃいけんのんでしょ、とりあえず。じゃなかったっ綾香け？にとっては仏教の最強教義は動物を殺しちゃいけないなんだ。そう、なんか命あるものを全て殺しちゃいけないんでしょ、蚊でも何でも。まあ本当の仏じゃな教かっ者はたかな。本当の仏教者はそれがる、あのそれが一番偉い教えではないんだけど、まあそういう生き方だね。でしょう。そうだね。その例えばもう続けてよ、綾香の考える仏教。まあ、とりあえず坊主の人がなんかあの、おっきいなんか数珠みたいなのをつけて、太鼓を叩いて、そういうことないて。なんか、薄暗いなんか部屋の中で、みんなでお経を唱えてる。それあか、と、でも、仏教、大仏は違うかな？なんかまあそういう系のなんかあの、般若、なんとか如来、なんとか如来、なんか手がいっぱいあるやつ、千手観音千手観音。とか、ななんかるほど凡ね。事。凡事ね。まあ、真言宗凡事ね。なるほどまあね。その程度。空海はいたんじゃないのかな、綾香。でも分かんないでしょ、実際のところが。写真も何もないんだもん。写真、だってその頃カメラないよ、綾香。そんな古い時代。そうなんだけど、でも分かんない。もうどっかの暇人が、こういうのがあったり、だから三国志も私も好きだけど、三国志だって結局どっかの暇人の農民のさ、暇人とかが、農民のこういうね。ことがあったらいいなとかさ、そういう意味でこう物語を作ってて、ギリシャ神話それも？がこう、ん？ギリシャ神話はどうなの？二写真話って何？ギリシャ神話。あ、ギリシャ神話とかだって、だって私、それね、言ったらさ、あのさ、旧牧師っていうあの、じじいいるでしょ？あいつにブロックされたんだけど、一回。私は絶対にそういう、その、なんかいるじゃん、二人がいて、なんかリンゴかなんかを食べたら、なんか、そう、アダムとイブのね。そう、なんかあの、とんでもないなんかこう、魔法が使えるようになったんでしょ、あの人たちは。違う、綾香、え？聖書の話ね。旧約聖書創世記、要は1ページ目なんだけれども、アダムとイブっていう、最初の人間がアダムとイブなのね。で、リンゴを食べて頭が良くなったの。いや違うの。まずね、そのアダムとイブがいる時点おかしくない？だってその2人からどうやってどんどん人口広がっていくの？だって血が濃いやつとセックスしてたら障害者ばっかりしか生まれないんでしょ？でもそれをね、私、その旧牧師の人にずっとコメントしてたのよ。そしたらブロックされて途中で。何やこいつと思いながらさ。あ、でも結局やっぱり答え、そういうのがそういう都合悪いことがやっぱ答えれんから、あ、私をブロックしたんだろうなと思って。だからそんなんも一切私は信じてないし。三牧師にコメントで綾香は近親相姦ばっかりしてたら血が濃くて障害者ばっかりになるってコメント打ってたの？よく打ってたよ。いつも朝にあいつあの散歩配信するから、その朝になったらそうやってコメントしてたよ。で、リンゴのあれをなんか食べてなんでそうなるんかとか、なんでじゃあ黒人とか生まれたんだとか、いろんなことを書いてたのよ。そうしたらなんか他のリスナーもこいつうざいみたいな、このワイドとあやか鬱陶しいみたいなこと言い出して、コテそうハしンたらが書もういあての、たんだ。そうそう、キャスだったからね。なそしるたらほもうブロッど。クされた。そっか、リンゴ食って頭良くなるわけねえだろってそう。でで、も、その2人しかいないの、なんで、どうやって人口、なんでこんなことになるわけ？え、思わないの？かっこいい。ロックンロールなんだよ、だから綾香は。俺、やっぱ綾香いいな。ロックだね。
6、あ、じゃあまあ、でもキリスト教は分かった。聖書の解釈は分かった。ね。じゃあ、ギリシャ神話はどうなの？ギリシャ神話ってどんなやつ？アマテラスとかいうやつ？神道だよ。あやか、神道っていうのね。アマテラス、大神っていうのは。そう、神道とかどう思う？神社とかさ。そのギリシャ神話ってこと？でもギリシャ神話ってイコール、その言い方悪いかもしれんけど、桃太郎と一緒でしょ？そう、日本昔話みたいなさ、言い方悪いかもしれんけど、ギリシャ神話それはのなんかもっ桃太郎。と壮大なこう物語をこう作り上げたような話じゃなくて、ああ、なるほどね。それをその現実でそのもう受け止めれん、こうなんかすっごいあの辛い人たちがそれに対してこう入れ込んで、それをなんか、じゃあ、綾香が知ってるに、もうざっくりでいいんだけど、何個か聞きたいんだけど、綾香の知ってそうなギリシャ神話何個か言って、桃太郎と。てか、桃太郎とか、そういう一寸法師とか一さ、寸法師竹と取物語とか、竹そう取いう物語。系の物語ですね、日 本なでるほ言うど。と。綾香にとってギリシャ神話は桃太郎と浦島太郎と竹取物語で、OK、わかった。ありがとう、ありがとう。すげえ、そう桃いう太郎系じや。ゃないの？いや、わかるよ。いや、綾香いいとこついてんな、やっぱ。じゃあ、なんだろう、そうか、そうか。要は農民が暇で書いたもんなんだろうってことだね。そう。おお、なるいや、それが書いたんだろうとは言え、ほど。断まあ、言はしないけど、そうかもしれんじゃん。三国志って何でもそうだよ。三国志も、魏呉蜀とかもそうなの？農民が暇で書いたの？あれ。いや、その魏呉蜀はあったとしても、関羽がさ、なんか2メートルぐらいあったとかさ、ね、劉備がなんだかんだ、かあの趙雲がなんだかんだとかいろいろあるじあゃん。るあるある。あんなんもうほんまかわからんでしょ。だってほんまはさ、董卓とか本当はすっごい人だったかもしれないでしょ。董卓いいやつだ。ほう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 。呂布わか。からんじゃん。わからんよな。そう、呂布とかさ、あ呂の布辺がと、本当はすっごい人だけど、劉備とかその辺が例えば本当におったとして、本そう当に。するとその劉備とか、お前ら、ちょっとお前ちょっと呂布を悪く書けとかさ、董卓をもっと悪く書けとかさ、わあ、なるそほんなど。感じでこう作った物語かもしんないじゃん。信じれんでしょ。まあ、じゃあ、イエス・キリストはどうなの？イエス・キリストは。だからそれはないと思うよ。いない。それは金儲けとかそういうので作り上げた人物じゃないの？架空の人物なんだ、イエス・キリうストは。ん。だって見たことないもん、私は。まあ、そうだよね。見たことないよね。わか知るらわかないる。し、そ知のら人なのいこし。と。ああ、でも深いな、なんか。本当はね、安倍晋三とかいないもんね。いや、安倍晋三はいるよ。テレビでいる、見てるから、私は今。テレビは信じるんだ。まあ、一応ね。写真とテレビがあったら信じるんだ、あやかは。そう、まあ、一応その人がおったっていうのは信じる。その宮本武蔵とか、その辺は信じる。近藤勇とか、その辺は信じるけども、そのキリストとかも、それもういつの話よって話じゃん。だって、オランウータン、なんか人間になるじゃん、途中。なんかから。そこら辺のレベルの話でしょ？キリスト教って。どういうこと？もういや、一回、オランウータンから人間になるじゃん。なんかオランウータンがなんか、ホモ・サピエンス、なんかあるやん。なんか人間になる前の進化みたいな。そんな話だと、要は、キで、リ人スト。間になった、やっと人間が作りあ、あの人間が誕生しましたぐらいの話でしょ？キリスト教って。そのイエスとかって。まあまあ、そんな感じだよな。わかるよ。そんな知能ないって。そんなあの語り継がれる知能がないんだって、周り猿にが。はね、そう、いいとこついてきたね。わかる？わかる。すげえいい。わかるよ。こういうことがあって、こういうこうこうこうでっていう、その人にそれを伝えるっていう知能が多分私はそこまでないと思う。ピラミッドとかはどう思う？ピラミッドは知らないよ、それはもなんう。でできなんたの？か、綾香的に作っはたんな、じゃないの。綾香的に、だって不思議じゃん、あんなでっかいピラミッド。なんでできんの？綾香はどう考えるの？ピラミッドはやっぱりその時の王様かなんかがい作り上げたんなんじゃていないうの？王そ様のかなんかな？奴隷を使って。なんていう王様かな？エジプトっけ、あれ。まあ、綾香のニュアンスでいいよ、大体の。やっぱりエジプトとか。エジプトが奴隷を使ってピラミッドを作るんだよね。とかじゃないまあ、いの。や、わかるよ。わかるよ。わかるでしょ。わかもうる。ね、信じれないから何もないもわかの。る。何にも信じれない。わかるよ。綾香が逆に信じれる、これだけは確かだっていうものは何なの？
が、紫例えはば、確か？宮本武蔵はいるって言ったじゃん。宮本武蔵っうん。てどんな人なの？宮本武蔵はあれで鉄砲の人でしょ？あれ違うわ。宮本武蔵はあれか。いや、続けて続けて。いいよいいよ。宮本武蔵が鉄砲の人であれは誰？二刀流の人は誰だったっ二け？刀流、織田でしょ。織田じゃないよ。誰だ？二刀流の人？誰だろうね。誰だったっけ？あ、宮本武蔵だわ。宮本武蔵あだれ、ね。私が言ってたのは誰？わかんない。何の話してんの？あいつだよ、その鉄砲輸入したやつ。鉄砲、ジョン万次郎？ジョン万次郎、違う。織田？あ、武田？違うよ。誰よ？あいつだよ、写真が残ってるじゃ写真残ってるの信じるんだね、綾香は。ん。うん。鉄砲まあ、のとりあ人？えずは。伊藤博文？違う違う。鉄砲を持ってきた人、ザビエル？持ってきた人じゃない、輸入、なんか手助けをしたやつ。あいついるじあ、ゃん。坂本龍馬ね。そう、坂本龍馬、あれは信じるかな。ああ、坂本龍馬はいると。うん。いまあ、なぐい、らいかじゃあギな。リギリいるかいないか怪しいっていうギリギリのところ言ってよ。もうこっからはいないやっとぱか宮本武蔵。がギリギリ信じれる。じゃあいないよこんなのっていうのをズバッと言ってても、いないこんなのいないいないって。誰でも私は絶対に卑弥呼とか、よ。あの辺は絶対にいないと思ってる。あ、卑弥呼はいないんだ。いないってあんなの。なんで逆にいるってわかるんかなと思う。あ、卑弥呼なんていねえよ。いや、一応中国に文献が残ってるからね、邪馬台国って、魏志倭人伝に。それだって中国で、わかんないよ、それも本当か中国だから。まあそういうこと言っちゃいけないけど、いいよいいよ、何でも言って。うん、まあいないと思う、私は。他にいない人どんどん言ってこいよ。本当のこと言っちゃえよ、もう、綾香。いいよ、ここで言って。いない人、バンバン言って。外人でいや、もでいいもいよ。ない人っつったら、でもそれぐ、他何があるの？もうとりあえず宗教的なことは分かんない。でもあれは、オウム真理教とかは信じるよ。その信じるって、その入ってるとかじゃなくて、いたわけじゃん、麻原彰晃っていう人ああ、間まあが。まあ、写真があそういるうのものね。は信じれるけわかるわど、かる。写真あるもん、わかるよ。うん。わかるわかある。んなんは信じれても、太宰治いるもんね。太宰治はいるでしょ、小説の人っけ。いるいる、そうそう、小説。ほら、すごいわ、やっぱ。卑弥呼はいないもんね。いない。いないようん。ね。だ見たことないからいないと思う。じゃあ、天皇陛下写真がない頃はどうなの？神武天皇はいないの？どうなの？一応いたんかな。でも私が思うに都合よく、なんかその時に権力が高かった人が、書き換えたんなんだ。かこう書き換えたんじゃないかなとかいろいろ思っちゃうけあど。と農民が適当に書いたりね。そう。いやでもね、面白かった。ギリシャ神話は桃太郎と浦島太郎と竹取物語っていうのはね、もうすごいなと思って。でもそれと同じ扱いで見てもいいんじゃないの？だってシンデレラとか白雪姫とかいろいろあるじゃん。グリムあの童辺話？と同じじゃないの？ギリシャ神話もえ、グリ違ム、うの？いや、グリム童話とギリシャ神話は変わんないってことうで。ん。いやでもね、俺ね、いや、新しかったよ。ギリシャ神話は浦島太郎、桃太郎、竹取物語だっていうのは。なんだろう、綾香の考えがすごいこうグッときたね。いいよ、すごい。綾香が、例えば、まあ、嘘じゃないけど、綺麗な世界を描くとしたら、どんな物語描く？子供たちに聞かせる物語だったら。まず子供たちに綺麗な物語私は多分教えないと思う。汚いとこめくどす黒いものばっかりしか教えないと思うんだけど。ほうほうほう、例えば、どういうことを教えんの？教訓みたいなさ。まあ基本そのもう優しくしてくるやつ裏があるから、とりあえずは信用するなっていうこととか。ほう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 。まあとりあえずか、もうとりあえず金。とりあえずロックだな、やっぱ、とりあえず金って言うんだ。うん。金があればまあ、何ぼかはもう解決できるから、いくらぐらい？とりあえず稼ごう。とりあえず稼ごうって教えんだ、子供に。まあ、とりあえず働き、もう稼ごうでいいんじゃない？いく子供に綺麗な話してもダメだよ。もう成長したらさ、汚いことばっかり教えられてさ、子供の頃ずっと綺麗なこと教えられてたのに、急に汚いことばっかり起きるわけでしょ？なるほど。子そ供れにでどんどんひねくれたりするんだなから、るほ人ど。間。もう現実的なんだ、じゃあ。
リアリストなんだね。なるほどな。深いな。そっか。彩香は行きたい国とかあるの？好きな国とか。好きな国っていうか、もうタイとかその辺、韓国とかよく行ってたけど、でも私やっぱり一番行きたいのは北朝鮮とシリアとかあの辺はやっぱり行きたい。危ないよ。そう、危ないから行けないからやっぱりその行きたいっていうのがあなんんのでよ。北朝鮮に行きたいの？北朝鮮いいじゃん、なんかあれでしょ、日本の70年代とかを味わえるんでしょ？まあまあまあ、そうだね。軍なんかよ国。く言うじゃん、昔の日本を味わえるみたいな。シリアはでも日本味わえないよ。味わえないけど、私ね、結構ね、あの辺の人種が好きなのよ。わかる？でも、かっこいい人多いのよ。ああいうイスラム系の人って。プラス、なんかその、私は、でもね、彩香ね、彩香がシリアに行って、アダムとイブは猿の話だとか、隣国って頭よくはなるわけないじゃんって居酒屋で言ったら、彩香殺されるよ、シリアで。でもそれは日本語で言ったら通じんでしょ？まあ大丈夫じゃない？天才かよ。もうそうだね。日本語通じないから大丈夫。日本語で言うもんね。そうだった。そうだ日ね。本語で私一人で多分言ってると思うからそう大だ、丈夫だと大丈夫だ、大丈夫。ごめん、ごめん。俺が間違ってたわ。やっぱ天才だわ。そうだわ。そうだったわ。そうだよね。シリア語喋れないもんね。思う。そう、わかんないわもん、あっかんちないのもん言ね。葉が一切。そうイだよスね。ラムのアラビア語っていうの？あれが全くわわかんかんないないかもんら。ね。そうだわ。言われてみたらそうだ。日本語でね、一人で酔っ払って、ね、パブかどっかでね、リンゴなんて食って頭よくわかんねえよとか言ってもね、大丈夫だよね。そうだわ。大丈夫だし、あっちはだってイスラム教が多いから大丈夫でしょ。逆にさ、そうキリだ。スト教とか批判したらさ、イこスうウラェイム、みたいになるんじゃないの？彩香にとってイスラム教はどうなの？仏教とキリスト教とギリシャ神話聞いて、あと、ね、いろいろ聞いたけど。イスラム教は、あれ、豚肉が食べれんでしょ。豚肉が食べれんのかな？いいよ、続なけいて。な、私豚肉大好きだから、まず、その時点で入りたくはないな。入りたくないんだ。そっかそっか。豚肉好きなんだね、彩香は。大好き。大好きだ。豚が一番好きだわ。豚好きなんだね。まあ、とりあえずその宗教に関してこう、ちょっと、いるじゃん。私、タイに行ってさ、一回さ、もうめっちゃ怒られて、なん号で？泣したことがあるんだけなんど、で怒られたの？一人で行ったの？違う、それは、おばあちゃんの弟と一緒に行ってて、だってそのね、お寺に入るのにスカートで行っちゃダメっていうの知らなかったのよ。で、膝ぐらいのスカートで行ってたんだけど、スカートのまま入ったらさ、その、なんていうの、首の後ろのさ、その服を思いっきり引っ張られて、タイ人に。めっちゃ怒ってんの。でも言葉がわかんないでしょ。何言ったの、この人と思いながら。そしたらさ、白い布をポンと渡されて、その白い布でこう足を隠せみたいな。なるほどね、宗教的なね。そう。まあ、それはその国、まあ、それは私が悪いんだけど、ここまでするんだと思ってさ、外国人にね。敬虔な仏教、ブディストだからね、タイの国民の人はそう。ね。びっくりした。びっくりするよね。なんかもうあそこまで行ったら、それは仏教だろうが何だろうが、ちょっともう厳しいわ。なるほど。空海はいるんじゃないかな。いや、私、だからリスナーもみんな言うの、空海はいるからっつって。でもだって、なんで見たことないもの言えるのと思って。だよね。言われてみればそうだよね。だって空海って名前もだっておかしくない？空と海でしょ？誰がつけたの？そんな壮大なさ、名前。いや、思わない？もうそれ自分でつけてるんだったら絶対おかしいよ。それ信用しちゃいけんよ、そんな人。盲点だったわ。気づかなかった。盲点だった。確かにね、空と海だもんね、空海っだってて。そんなさ、世界、その自分のものじゃない、いろんなその宇宙っていうか、その世界のものに対して、そう、空と海を自分の名前をつけてるわけでしょ？どんだけずうずうしいんだと思って、私。なるほどね。そうだよね、言われてみたらね。それもずうずうし自分でつけてるんだったら、絶対ダメだって、そういう人を信用しては。そうだね。ゆあにゃあ キレッ
綺麗だな。思わない？いや、私いつもそれ配信で言ってるんだけど、みんなね、誰も納得してくれないの。また始まったよっつって。お守りとか買わないんだ。あ、1個持ってるよ。なんか、もらったやつがある。だから一応宗教は信じてるんだと思う。そのお守りをじゃあ、ハサミで切れって言われたら絶対切れないし、あ、じゃあ宗教だ捨てね。ろって言われたら、そう、捨てれないし、ただ空海はないわっていう。ないと思う。それお母さんに言ったり親戚の人に言ったら怒られない？うちのお母さん空海知らない、まず。うちのお母さんはそういう仏教だけど、その家が仏教なだけであって、何も知りませんよみたいな感じ。お母さんだのから顔。私もそうなの。家が仏教で、その保育園、その幼稚園が、その仏教がしてるその真言宗の幼稚園だったからっていうので、自分が真言宗っていうのはちゃんと知ってるけど、そのお室派っていうのは、その真言宗の中のね、そんなんは知ってても、だからってその詳しいこととかなんか、それ何も知らないのよ。でもね、俺次映画今撮って頑張ってんだけど、「お母さんは空海を知らない」っていうタイトルの映画だったらなんかヒットしそうな気がしたな。いや、難しくない？お母そっさんか、はどう空広げ海んの、を。その物語。わかんないけど、お母さんとのお話でラブス、なんか親子愛を描く物語、お母さんは空海を知らないわ。何も始まらんと、もうずっと飲んでるだけだから。お母さんね、飲んでるだけなんだ。もうな、私な、絶対飲まんからって3日前に言ってたのに、もう飲んでるからね。ああ、なるほどね。じゃあ、でも、あれだよ、じゃあ、モーセの十戒って、ほら、エジプトで奴隷になってたユダヤ人が海を割ってさ、モーセっていう人がさ、で、エジプトから脱出するわけよ、ユダヤ人は。どう思う？海がバーンって割れんのよ、神様の力なで。わけないでしょ？え？だからその神様ってじゃあ誰？いや、世界を作った。ただのそれ自然現象でしょ？いや、だ、神様がアダムとイブを作って、だからその神様って誰よ？神その様、神様じゃ今何しょん？見てるんだよ、綾香のことを、優しいや、く。私いつも思うの。なんかさ、こういう神様がそれはあの定め、なんかその試練、乗り越えられない試練はなんじゃかんじゃとかっていう人いるじゃん。ああいうのって、じゃあ自分の娘とか息子がね、惨殺されてさ、ひどい目に遭っててもそうやって言えるんかなとか思っちゃうのよ。俺ね、わかる。それすごいわかる。え、思わない？いや、思う。わかる。そうなってもそう言えるんだったら、もうすごいなと思うけど、ちょっいや、と。キリスト教の人言うよ、全然平気で。いや、言うじゃん。言ほんまに思っとんかなとか思う。う。そういう時ええやんみたいな感じで言ってんじゃないのとか思っちゃう。鋭いね。で、いや、でも、綾香好きだわ。ほんと？好きだわ、綾香。面白い。なんか、刺激があるね。じゃあ、あれや。また鼻水ちょうだいや。鼻水。ね。何？鼻水。花タバコ吸うんじゃろ、じゃ、吸い殻でいいわ、まずは。レベル1、吸い殻。火。吸い殻だったら別に引かんでしょ。これ？吸いうん。殻が欲しいの？これを。吸い殻ぐらいだったらいいだろ、別これを綾香に送るの？に。いや、でも買う人絶対いるからね。言わん、私みたいにこう言わんだけであって、じゃあ、ワードリスナー、それは配信者、リスナー絶対いるリから。スナー的にはこれいくらの値段がつくと思う？綾香が考えるにこれいくらで買う人がいるのかな？まあ、2000円ぐらいで買う人はいるかな。これを？吸い殻を？だいから和同セッやー、いトみたいなない。作ればいいんだよ。鼻水、唾、ガム、タバコ。もうおしっこはちょっとレベルた、あれ、あれが おしっこ別いく料ら金になよ？るけど。別料金いくらぐらいのおしっこは？最高金え、でも額。5000円ぐらいで売れると思うよ、全オウ然。ム真理教じゃねえかよ、ただの。いや、買うやつ絶対売るっいや、て。オウム真理教と一緒じゃん、それ。いや、そいれはない別に、よ。それでなんかこう、上に上がれるとかそういうことじゃなくて、ただ単にそれはもう、和道が好きすぎてっていう、そういう感じでだよ。
じゃあ試してみてもいい？和道グッズ、和道のタバコの吸いやっ殻てとみか。なやっよ。てみてまいい？だえ、つっじゃあて。タバコは2000円で、あとは？いや、ちょっとその辺は、まずはそのお試しで、セットで作るんだよ。ガム、吸い殻、え、何？一個汗。別じゃなくて、その、セッもうトセッで、トでいいじゃん。セットで。絶対おるから、一人は。あ、多分一ね、人？今何人ぐらいそのリスナーがいるか分一人っかてんないけ綾香ど、でし常ょ？に。いや、一人って綾香でしょ？じゃあ、私覗いてんの話ね。ああ、誰か買いたい人いますか？和道いセッや、絶対いるから、言わんだけであって、ト。前さ、アンケートかなんかしたときにさ、昔、本当は和道に抱かれたいみたいなアンケートしたの覚えてない？ああ、したことあるかもね。あの時にさ、20人、え、違う、18人ぐらいかな、おったのよ。まあ、それ、中には冷やかしもいるかもしんないけど、絶対いるから。いや、綾香は抱かれたかったの、俺に。え、私、はい、入れたよ、その時。あ、そうだったんだ。ごめんね、なんか気づかなくて。まあね、そうだったんだ。なんか、だってその頃必死だったもん。もう和道さんの話についていこう思ってさ、なんか宗教の話したらさ、すぐ調べてさ、知ったげにさ、ああ、それね、みたいな感じでコメントしたりさ、もう あ、わかんないのに私。知ったかぶってたの。めっちゃ可愛くない？かわいいね。けなげだね。なんか乙女だね。本当は空海なんていねえよって思ってるのに、いや、仏教って言ったら真言宗とかどうですかとか書いてたんだもんね。そうそう、なんかもうその全くわからん内容でも、それをこうキーワードこうグーグル検索して、バックグランして。バックグラスだからね。会話そうついそうてそう。こうって。ほんで分かったげにこう会話してた、コメントしてたもん。本当は空海なんていねえよ、バーカって思ってんだもん空ね。海はいないと思う、私は。見たことない宮し。本武蔵からだよって思ってるもんね。まあ、宮本武蔵も、私は岡山にね、宮本武蔵の子孫がいるんだけど、いるの？へいるって言われてるんだけど、そいつらも私はもう一種の詐欺師だと思ってるから、まあ、信じてないんだけど、まあでもそういうなんかまあ、おるっちゃおるんかな、みたいな、大丈夫そよ。れぐ宮らいの本程武蔵の子孫怒るよ、そんなこと言ったら。度。でも本人には言わないよ、あんたら詐欺やろとか言わないけど、まあでもあんたら絶対詐欺師やろとか思いながら、その祭りとかがあるんだけど、その宮本武蔵がこの二刀流になった祭りがね、その二刀流になったの、その理由になってその祭りがあるんだけど、あれに前行った時、その子孫の人が来とったんだよ。おじいさんが、おじいさん、おじさん？若いの、その宮本武蔵の子孫は。いや、だから家族で来るのよ。そあ、の宮もう本武蔵の一子家孫だっだ、つって。宮本家で来るんだ。そうそうそうほうそう。ほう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 、いろんなね。絶対こいつら嘘やろと思いながら、拍手したけど、一応。一応ね、やっぱね、常識いや、人それとはして。そのもう場の空気そ読んで、そういう拍手は、その時にお前ら詐欺師嘘やろとか言えれんじゃん。大人だだからもうそこはな。ニコニコしながら拍手はしたけど。大人だよ。だから私は気違いじゃないのよ。気違いだってその場で言ってるから、絶対。頭おかしかったら。そうだよね、そうだよね。で発し狂しょ？てね、お前嘘つきだーとか言うもんね。そうそうそう、絶対言うから。だからまだ私は大丈夫なのよ。なるほど、なるほど。なんか面白いな。最近どんな本読んだ？最近読んだのがね、結構ね、本買ったのよ。でも変な本ばっかり。ねえ、綾なんか香。殺人鬼とか。綾香、お願いがあるんだよ。何？俺さ、今映画撮ってるんだけど、綾香、スポンサーになってよ、綾香。スポンサー。スポンサ俺ね、子供の頃からの夢が映画監督になることなんだよ。ー？そいで、つ、なんか前も言ってたよね。そうそう。で、今、映画の勉強してて映画作ってるんだよ。夢叶えたくて、綾香スポンサーになったよ。何スポンサーって？いや、だから協賛だまたよ。金か。いや、またって何？またって何？またって何？言い方。いや、綾香金に、か。エンドロールに綾香の名前、綾香って、スポンサー一覧に綾香っもうて言いいっわ、たそよ。んな。ちょろっと出るだけやろ、あんな。ちょろっ誰も、エンドロール誰、見る？みんな。エンドロ私、エールンド見るロールよ。出よる頃も、私、トイレ行ってると思うけど。エンドロール見ますよ、みんな。綾香っていや、いうの。私は見ないね。私、終わった瞬間トイレ行くから、多分、みんな見る人いるか俺な？最後までいるよ、映画は。そう、私は見ない派だわ。ただちょっとまたって言い方やめてくんない？何またって。またではないな、ごめん。
俺、綾香のことを騙したことなんか一回もないよ。またって、ない、なんないな。そう。それはホストの話でしょ？ 300 万の方。痛い痛い、ない。まあ、エンドロール、別に興味ないな。なんで？俺の夢叶えてよ。まあ、あれよ、もう、だってもうリスナーいっぱいいるじゃん。その人に叶えてもらいいや。全然みんなに人一件も集まってないんだよ、全然スポンサスポンサーなんか、だって、ー。まず、だって、本当にそれをするか分かんないでしょ、まいや、ず、する映す画る、を。するする。全然するよ。全然するよ。昔からの夢だから。いや、どんな映画を作り上げようとしたのか知らんけど、映画嫌い？映画好きよ。ああ、じよゃあ、く見るけど。じゃあ俺の映画見てよ。どういう経過によるな。サイコサスペンスだね。あ、最高、そうなんだ。そう。好き？サスペンスとか。サスペンスっていうか、なんて言うんだろう、本当にあったその話とかをこう元にしたやつとか、ああいうのあるじゃん。あのモンスターとか、モンああいうスのがター？すごい好き。モンスター？モンスターって知らない？アイリーン・ウォーノスっていうあの殺人鬼の話。ほあれすごいよ。ー。へー、見てみようかな。なるほどな。あやか応援してくんないんだ、もまあまだ放送見てちょいちょい覗う。きに行くわ。そっか。残念だわ、なんかショックだわ、俺。なんでショックな？綾香が、ワドさん当たり前じゃんって、ワドさんの夢だったら、スポンサーになるに決まってるじゃんって言うと思ってたから、なんか、わかんないよ、そんな夢も本当の夢かわかんねえんだも 何その言い方。ん。もう今なんかそう、自分がそう監督になりたいっていうその願望だけでなんか私、突き進んでるなんか気がするからすごい。何そんな、すごいひどいディスを。何アディンスツじってゃん。ないよ。ディスでしょ、そんなの。俺映ディ画スっ作てりたないよ、よ、み綾んな。香。え？あやか応援してくんないの？応援するよ、それは。じゃあスポンサーになろうよ。応援するけど、スポンサーになるはまた別でしょ、話が。だってそんなこと言ってもね、スポンサーさんがいないと、やっぱね、特別なね、人だから、スポンそれサなんかそういう会社に行って土下座して回っていけばいいじゃん、スポンサーになってくださいっつっー。て、やだよ、いろそんなんなとこの。ろに。やだよ。やっぱ、それぐらいし違う違ていかんと、それぐらい熱意があるんだったら。う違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 う
好きな人にスポンサーになってもらえて、やっぱりその彩香がいたからこの映画できたんですって舞台挨拶したいな俺。彩香のおかげでこの映画できましたって舞台挨拶したいじゃん。それを言われても私も困るしさ、周りの人がよろしくないでしょそれは。いや言うよ俺は舞台挨拶で堂々と。彩香がいなかったらこの映画はできませんでしたからオープニングトークだよね舞台挨拶は。安いんだよだから。安い安いねその考え方がもう。なんでなんで。もうそんな安い映画見たくないから。誰も。うるせえわバカ。何急にまともになってんだよ。さっきまで気違いだったくせによ。気違いではないから私は。あもうまともだから。タバコの吸い殻あげないもう本当に。え？頭きた。タバコの吸い殻あげないもう。タバコの吸い殻ずっと送り続けようと思ったけど。ずっとはいらねえわ、1本でいいわ。新年の1本いるんかい。1本ね、ジップロック入れとくで、ワードって書いて。あなるほどね。なるほどね、うん。でも、俺が作る映画は、映画って一生残るわけじゃん。ずっと映画の DVD に最後、あやかって出るんだよ。いや、でもね、私はね、それはなんか黒歴史にしそうで怖いのよ、あなたが。何黒歴史って。なんかもうなんか何年後かに、うん、実はこういうことしようってみたいな、もう FC2 と一緒、なんかもうそう、なんていうの、なんかもうそれをなんかネタに、うん、なんかもう黒歴史風になんかこうネタになんかその配信中に使うようなイメージがあるのよ。うるせえわ。そういうイメージがあるんだけど、全部ネタだから、人生全部ネタだから、うん、そっか、残念だな。いいじゃん別にスマホでさ撮っとけば。いやいやいや、なんでそんな大層ななんかこうしたがるわけ。いやいやいや、スマホじゃ撮れないよ。やかスマホでもできるって。映画一本まずそっからして。アンチと同じこと言ってんじゃないかよ。
え？そんな俺すごいよ今、炎が出るよ綾香、俺の映画炎が CG ってこと？ CG だよ、すごいんだよ、知らないでしょ。だからそういう技術があったところでさ、その物語とかそういうのをキャストそのできてるの？物語もできてるよ。でも体から炎が出るんだよ、綾香。ハリウッドだよ。ハいリウッやド。ー、もうそれをな、一般人がするってなったら、すっげえこう、なんか滑る感じになりそうなんだよな。こう、安っぽい感じ。どういうこあと？るじゃん、そういう映画。なんか三流の映画、なんかこう、大学生たちがなんか一生懸命作ったような映画とかでさ、なんかもうこう、これ見よがしにこう、なんていうの、いろんな技術使ってこう、するんだけど、結局なんか滑るんだよ。だってそれを演じる人は誰なのって話じゃん。その演じる人がすごい、そんだけなんかすごい演技できる人だったらまだいいけど、そんな集まらんでしょ、絶対、正直。だからスマホで十分なんだって、最初は。そっからどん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 こう登っていけばいいじゃん。なんかあれだな、凡人だな、やか、なんか天才だ凡人と。だよ、私は。だから普通って言ってんじゃん、私はまともだって、ずっと。なんか天才ロックンロールだと思ってた、なんかサラリーマンみたいなやつだな、本当に。勘違いしてただけじゃん、それは。そうなのか、サラリーマンだな、やか。それでいいんだよ、最初は。OL じゃん、ただの OL だわ。いいじゃん、素晴らしいじゃん。ねえ、なんだよ、そっかそっか、じゃあまあこの話はいいや。うん。なるほど なるほどね。か、いやでも元気でよかった綾香。まあまあ、元気大丈夫。ありがとね、長々と。全然いいよ。でもこの前泣きじゃくってたから、大泣きしてたから嬉しいよ。もう大丈夫。もう大丈夫？元気がいたんだね。元気元よ気。かった。じゃあ放送をね、またコメント遊びに来てよ。コテハンは書けないけど、キツネ枠しかやんないから。俺もうふわっちキツネ枠しかやんなくて、ツイキャスだとコテハン残るから。そうなん？ツイキャスアカウント持ってる？持ってる持ってあ、る。じゃあ送っとくよ、URL。わかった。ありがとね。了解。ありがとね。ごめんね、なかなか。こちらこそ。おやすみ。おやすみ。はい。天才だな、綾香はな、相変わらず。すいません、なかなかと。面白いでしょ、綾香。すごいね、天才だね。はい、皆さんおはようございます。金魚姫おはよう、ミルクさんおはよう、マリルボンおはよう、ボタンさんおはよう。ごめんね、なんか途中からで分かんなかったと思うけど、神回でしたよ、神回。面白かったね。天才でしょ。いや、ドルさんがもう大好物なの。綾香の話したらドルさんも大好きなのよ。天才すぎて。ありが、はい、みんなおはよう。いや、すごいでしょ。そう。で、もともとは金梅さんの囲いで、金梅さんに告白したんだけど、金梅さんが手を引くぐらいの女だったの。要は、綾香ちゃん可愛いんだけど、気違いだから無理だよって断った人。すごいでしょ。いやー、面白いよね。綾香は天才なんだよ、本当に。いや、本当に天才の、綾香は。金梅さんが認めるキングオブ気違いだから。本物だから、面白かったね。いや、本当だよ。金梅さん、覚えてるもん、綾香のこと。昔だよ。もう何年前？ 6 年前、7年前の話だよ。そう。もともと金梅さんのこと大好きで、結婚してくださいとか、付き合ってくださいって言ってた。いやー、突き抜けてるよね。そう。金梅さんも苦笑い。なんだろうね。なんだろうね。一番面白かったのはやっぱ戦争みたいなセックスがしたいっていうのと、ギリシャ神話のくだりも面白かったし、パワーワードが出すぎてたよな。名言が出すぎてもう 面白すぎるな、これな。いや、戦争みたいなセックスがしたいは名言だよ、本当に。33年間生きてて聞いたことないもんね。面白かった。加藤さん好き、ありがとう。155さんありがとう。ありがとう。いや、なかなか出てこないよね。いや、結構ね、顔もそこそこ美人なんだよ、綾香。顔も美人だよ。なんか、ぽっちゃりしてたけど、最近痩せてきたね。全然なんか、
ビジュアルも悪くないよ。うん、あとなんだっけ、お母さんは空海を知らないも面白かったね。友達にもなりたいと思わない。いや楽しいと思うよ、彩香みたいなやつが友達だったら。なんかいいじゃん、くだらない悪口言ってるやつより全然ハッピーな気持ちになるでしょ。うん、まあだけどね、ニコ生もずっと長くやってるかな、彩香は。生主ね、机に顎ぶつけて腫れてるっていうのもすごいですね。ギリシャ神話は桃太郎も面白かったね。名言出すぎだな。あとおしっこをペットボトルで冷凍して7本冷凍庫に彼氏のおしっこを入れとくとかね。すごいよな。笑うわな。結構でも感性は鋭いよね。なんかリンゴ食って頭よくなるわけないとかさ、アダムとイブで近親相関してたらキチガイばっかり生まれるとか。キリスト教徒聞いたら殺されるぞ本当に。キリスト教徒ね聞いてたら本当すごいよね。いやー逸材だよ逸材。これ最初から彩香のオープニングトークから聞いてたやつはすごい面白かったよね。 LINE ブロックしとるんよみたいなね、なんか言ってたよね。 LINE ブロックしとるんとか、なんかすげえ怒ってね、ちょトイレ行ってくるわ、何言ってんだこいつみたいなね。で毎回言うのが覚えてないごめんっていうの。配信の面白さが濃縮されてた彩香はすごいよね。初めっから狂ってた。でもあれだよ、昔俺のリスナーだった時はもう囲いガチガチの囲いコメントなんだよ。あの和道さん好きとかのじゃなくて、和道さんの話は面白いなとか、本当もう普通に花火を毎日ねなんかコツコツ投げてくれて、そう普通の囲いみたいな。うん、松雪彩香やつどういうことだろう。松雪本名知らない。うん、あ十字軍と戦える。本当だよね、マジで。ニコ生のジャンヌダルクだね。ニコ生のジャンヌダルク彩香。うん、ただの酔っ払いじゃないんだよ、本物。面白いよな、こんなんばっかりだからな、うちのリスナー。うん、海宝とかのりことかあやかとかボンとかニンニとか、こんなのばっかりだ本当。俺のこと好きになる女。フランス人はええな。フランス人とね付き合っててじゃがりこ置かれてるって。あ、なんだよ、もう3時間も経ってんのか。
あ、吸い殻に2000円、それはまあ前から言われてたからね。うん、え、ワドリスさんの中で一番かっこいいと思う出た誰が、うん、お試しセット、うん、最初意味が分かんなくて、ワドさんグッズが欲しいって言って、ステッカーとかあるよって言って、パーカーも買ってくれて、そしたらワドさんゴミをくださいって連絡来て、え、ゴミって何って言ったら、鼻かんだティッシュくださいとか、ベッドには捨てるやつもったいないって言って、彩香ちゃん何言ってんの、違いだって知らなかったから、その頃はどうしたのって聞いて、どうしても欲しいんですって言って、ゴミは送れないよって、本当なんですって、ネタじゃないんですって、配信外でずっとゴミ送ってゴミ送ってお願いです、ダメですかって、いやダメだよって言って、うん、いや三重県の人じゃないね、うん、いや パケに入れてずっと大切に、お守りだよだから、どうだ、髪の毛じゃないんだ、体液が欲しいんだと思うよ、鼻水汗おしっこって言ってたんだ、体液が好きなんだよ、うん、ああそうね、そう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 、俺のは尊敬も、え、うわ怖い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 、マリルボーン怖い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 、わかるんだ、え、マリルボーンわかるんだ、うん、お茶ありがとう。性液、なんか性的な感情じゃないらしいよ、でも、うん、何でも欲しいんだ、へえ、わかんねえな、本当に好きなのそうなるのかな、冗談じゃないの、もう最初ネタだと思ったけど、いやだから今プロレスラーの血液を入手しようとしてるのよ、お気に入りのプロレスラーがいて、血液欲しいって言ってたよ、体液が欲しいんだよ、スポンサーつかねえな、うん、うん、いやわかんねえな、あー遺伝子を残したいっていう意味か、なんか天才なんだろうね、うん、天才だからそういう発想になるんだろうな、うん、よくわかんないけど、うん、まあ一口10万円で募集してるかな、企業案件というかスポンサーというか、うん、いやそういう感じでもないんだよね、いや死んだら欲しいとか言いそうだけど、死んだんだからいいじゃんって言いそうだけど傷つけたいとかそういうことじゃないんだよ、でも死んだら言いそう、彩香は死んだんだからいいじゃんちょうだいよっつって瓶に詰めそうだよね、心臓とか、うん、いや釣りだったわ、うん、骨とか、そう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 、天才の考えることはわかんねえ、いや釣られたよ、釣りだったわ、ドクター M さん彼氏っていうかセフレがいるんじゃないの、旦那もいるんじゃないの、わかんないけど、
旦那だかセフレがいるっていう。いや、今ね、リバウンドしちゃってる。2キロぐらい。1キロか2キロリバウンドしてるね。でもまあ、痩せてはいるけど、全体的に。10日ぐらい走ってない。そろそろ走んねえと。まあ、明日起きたら走ろうか。いや、面白かったな。これ梅。あ、頑張るよ。またもう一回走り込もう。今日もクタクタだよ、だって。起きてからもう何時間経ってるよ。8時間映画の練習、映像の練習して、で8時間放送やって、16時間喋ってんだよ。4000円しか稼げてねえよ。4000円じゃ家賃払えないもん。いや、走らないとダメでしょ。家賃何ヶ月も滞納してない。でも七味マヨネーズが一番うまいね。おはよドンキ？たこ焼きは食べたことない。たこ焼き食いてえな。たこ焼き食いて。たこ焼き作ろうかな。綾香だって遠いもん、地方だもん、岡山だもん。今から？6号さん、今から？俺今から寝るよ。家に来んの？寝るよ、6号さん。今東京にいんの。ネット代、電気代払ったよ。いや、6号さん何分後とか、何分後に家に着くの。寝るよ俺。東京にいんの。何分で着くの。家に買いに来んの？何分ぐらいで来るかによる。
寝てるときは結構ぶつ切れるのよ。リスナーとかに起こされると、なんだよとか言うよ、普通に。寝起きクソ悪いから、俺。本当に寝起き悪い、昔から。どんだけ花見投げてる人でも、なんだよとか言うよ、普通に。電話すんなっつってんだろうとか。いや、本当に機嫌悪いから。覚えてないんだよね。また次回にする？LINE で連絡、誰かわかんないから、6号さん。LINE で私だよとか、俺だよって送ってほしいよ。あ、もうすべてが釣りに感じるよね、こんだけ騙されるとね。疑心暗鬼になるわ、マジで。金かかっ、ね、生活かかってっかんな。でも、浪人 S は、さっき動画で見せたけど、欲しくなるでしょ、あれ。いや、あのね、こんな手応えなかったよ。これは、ワド買いだわってみんな言ったもん、動画見せたら。浪人 S っていう10万する機材で、10万なんかお前、こんなの必要ねえよって言われてたのが、動画見たら、これは欲しくなるの分かったってみんな言ってくれた。浪人 S。あれはね、欲しくなりますよ。あれ欲しくなったでしょ？見たら。さっきのやつ。あれは10万でコスパいいよ。あれは欲しくなるよね、ミルクさんね。あれはいいでしょ？ 10 万で高級な機材だけど、まあまあまあ、わかるわっていう。映像全然クオリティ上がるわっていう。あれはマジで欲しいね。まあ、あれと、あとは編集用のパソコンだね。あれと編集用のパソコン。おはよう。おはようございます。風船ありがとう。167号さんありがとう。いや、10万は安い方だね。機材にしては。三脚が20万とかレベルだから、動画。まあでも三脚買うんだったら浪人買うよな。鉄の塊で固定するんだったら、だったら浪人買った方が全然いいと思ってる。ありがとう。いいね。ありがとう。助かります。アイテムありがとう。助かります。延長代にさせていただきます。もう延長代も稼げてねえよ。3時間放送やって。もうオワコンだな、本当に。花火ゼロだぜ、3時間やって。きっちー。あ、コンティニューコインいただけると嬉しいです。ツイキャスの方、コンティニューコインがないから延長ができないや。3枚しかない。無料分でいいんで、コンティニューコイン持ってる人いたらお願いします。延長、放送止まっちゃうね。浪人 S っていう機材があって、まあ、公式の動画でこういう動画が撮れますよっていうのの3分間の映像があって、それを見たらこれはいいやって。今日の先生は機材貸してくれるよ、全然。ただ遠いんだよ。だし、自分の所有物じゃなくて、マイク1個で40万とかする機材使ってる、ケーブルとかに2万とか使ってる人だから、壊せない。要は、ガチャガチャ使えない、プレッシャーで。本番で必要な時は、ドクター M さんの時お願いして借りたんだけど、機材貸してくださいって。貸してくれるって言ってるよ。もう200万以下のは全然貸しますよって。ただ3000万するカメラは契約書書いてもらうって言ってた。さすがに3000万のカメラだけはごめんなさいって言われたね。200万とかのだったら全然使っていいですよって言われてるけど、怖い。人の機材はやっぱもう本当、埃もつけたくないレベルだから、落としたらアウトだからね。プレッシャーが半端じゃないから無理。実践の時に借りる。ちゃんと本人がいる時に。あの人はもうね、もうケーブルで2万だよ。こういうケーブルで。だって、今日びっくりしたよ。三脚のクリップあるでしょ。三脚のクリップ、スマホクリップあるじゃん。スマホクリップに6000円とかだよ、あの人。スマホのクリップあるじゃん。100均とかである、スマホをカチッって止める、挟むやつ。
あれだけで6000円のとか使ってんのも。ありがとう、いいね、ありがとう。KP ありがとう。ありがとうございます。166号さん、相手もありがとう。いや、レベルが違うよ、本当に。もうガチガチのプロだから、あの人。無理無理。やっぱね、所有してて体になじむまで使わないとダメだから。あの人だって映像だって1件クライアントで1本の動画作るの3000万とかだよ、あの人。マジで。1本の動画の依頼で3000万とかのクリエイターだよ。 あ、バカありがとう、匿名さん。ガチガチの本当の大金持ちだよ。先生の動画見せてもらったけど、もう半端じゃないもん。映画とかじゃないもん、もう。なんかファイナルファンタジーか、これ、みたいな。えぐい。クリエイターだからね。コンティニューコインありがとね。恥ずかしくないけど、別に。左手？全然恥ずかしくないけど。何？ありがとう！いいね、100個ありがとう、166号さん。ラーメン食べ行きたい？お、まあ、ラーメン、ね、俺とラーメン？ なんで俺とラーメン食いたいの？年、ファッションは年関係なくない？身につけたいもん身につけるよ。なんで年齢が関係あんの？着たい服着るでしょ。誰に迷惑かけるわけ。年で別にファッションとかないでしょ。着たいもん着るよ、俺は。極み普通ってことに分かれよ。ん？極み普通ってなんすか？ん？アンチとか、別に俺あなたのことアンチなんて言ってないけど。ん？何を言ってんの、あなたは。酔っ払ってんすか？いや、面白かったね。機嫌。いや、やっぱ面白い人といるとハッピーな気分になるよね。うん。楽しいじゃん。楽しいのが好きなんだよね。ごく普通、ごく普通ってこと？よくわかんねえな。歌舞伎町でラーメン食べたい？ほほほほ。ワトさんと歌舞伎町でラーメン。いや、俺もね、稼がないといけないし、最近睡眠時間全然取れてねえから、眠いよ、俺も。配信外とかもバッタバタだしさ。字読めないんだよね。俺はふかしはしないけどね。寝ようか。
あと、キリがいいところで、16分でちょうど8時間になるから、そこで寝ようかな、今日は。そこで寝るわ。わあ、ありがとう、匿名さん、ありがとう。匿名さん、キツネさんから花火いただきました。ありがとうございます。本日一発目、ありがとう。あやかのおかげだな、ありがとう。よかった、花火飛ばないと思ってたよ。ありがとう、花火ありがとう。誰だろう、今確認すんね。あやか面白かったよね。ああ、ありがとう、ありがとうね。あやか天才なんだよ、ありがとう。映画センスすごそう。今日はね、こんな技術を覚えましたよ。これアクションシーンで使おうと思ってて、自分の映画に絶対必要だと思ってたシーンで、炎のオーラを身にまとえるようになりました、僕は。これ覚えました。かっこいいでしょ。かっこいいでしょ。いい感じですよ、いい感じ。今日これの研修してきたね、この動画の。おはよう。寝るときも起きたときも和藤さん見れる幸せ。はあ、ヘビーリスナーだね。4時間しか寝てないの。PC スペックありきだね、正直言うと。編集は。PC スペックありきだね。そりゃそうでしょう。ゲームするのにもスペックが必要だから、ゲームを作るってなるとソフト重たくなるよ。ふわっちで食べるの厳しいね。ここ半年ぐらい厳しい。すげえ厳しいよ。何一つ達成してないって、全然うまくいってるじゃん。そうね、カメラでいろんな映像を撮れてるからね。楽しいね。変えてよかった。リスナーさんに感謝だよ、本当に。時給、今日は8時間放送やって4000円ぐらいだから、時給500円かな。で、延長代700円、時給350円ぐらいじゃん。時給350円ぐらいだね。厳しい。まあでも、彩香と喋れたからよかったよ。ツイキャスでね、コテハンかけるようにした。ツイキャスで誰かテストって書いてくんね。ツイキャスで今暇な人いたらテストって書いてみて。おお、パーティクル覚える必要ある？って知ってる人かな。使いこなせるスタッフにイメージ伝えればいいんじゃない？まあそうなんだけど、パーティキュラー。ああ、でも知ってる人なんだ、パーティキュラー。パーティクル覚えたかったんだよね。 まあ言っちゃえばスタッフに投げればいいじゃんって言うけど、やっぱ分担作業で自分が思い入れあるシーンは自分で作りたいっていうのもあるから、それを言ったらね、カメラマンも照明も全部プロに任せりゃいいじゃん理論になっちゃうから、やっぱその映像、自分のこだわりのシーンは自分で手掛けたいってあるね。予算はプロだもん。おはようございます。おはよう、わたつ。おはよう。いや、なんかいいじゃん、こだわりのシーンは自分で作って。4時間怒鳴り合いだったんだ。へえ、なんか喧嘩してるね。本当に喧嘩してんだ、あんなに仲良かったのに。なんか予算とか金杯さんとかも喧嘩してるって聞いたけど、見れてないんだよね。あとは YouTube で検索してみようかな、どれ喧嘩とかで何があったのか全然わかんねえな。マオさんの放送の声ずっと聞きたくて放送切れない。歯が浮くような褒め方だね。まあやっぱ閲覧が伸びてくるとね、人気が出てきたって配信者は嬉しいでしょう、それは。一種の台本のレベル。彩香はいいこと言ってた。
まあまあいいよ、もう。ゆっくり地道にやっていくよ。あ、俺はトークっていうか、なんだろう、雑談にこだわりがあるから、雑談、やってくる、やってるって、喋るのが好きで、なんかみんなとまったり部屋の中で身内でワイワイ喋るって感覚が好きかな。金梅とおよさんもギャーギャーなってんだ。なんだろうね、金梅さんとよっさんが喧嘩するってあんまイメージつかないけどな。ドレスさん、エセアカは金あるよ、結構。今月とかも50万とか稼いだんだよ、先月とか。その前も100万ぐらい稼いでるよ。最近はエセアカは稼ぎまくってるね。ドレさんは俺と同じぐらいじゃないの、全然稼いでない。ドレさんと俺はもうほんとどっこいどっこいだよな。ほんといつも苦しいよね。いや、ドレさんさっき電話かかってきたし、結構話すよ。配信外で週2回ぐらい電話するけど。いやー、もう作れないかもしんない、もう正直。もうこんなこと言いたくないけど、もう騙されまくっても、なんか映画っていう形じゃなくて自分の動画作品になっていくかもな。もうだって半年間もやっててスポンサー一人も集まらないんだもん。無理かもね、これ。釣りだったね。もう無理でしょ、多分。で、要は、金出すほどの価値はないってことだよ。いや、もう、ここ1週間疲れたわ、もう、本当になんか、心折れるよ。もういい、もう、なんだろう。だったらもうただ映画のことを忘れてだらだら配信やってる方がいいんじゃないかなって、それを求められてる気がしてきたね、旦那。もういいかなって。のんちゃん来てないよ。まあ悪質なアンチなんだろうな。まあまあしょうがないけど、まあでも実際支援集まってないっていうのも事実だからね。そこはもうなんか心折れそうっていうか、もうなんかもうこの前の先日の釣りで嫌になったかな。いやー、正直もうなんかすげえ絶望だね。月曜日に振り込んで連絡しますって言って振り込まれてないからね。連絡すらもないからね。それが3件だからね。3件じゃない、4件か。いや、だからいいよいいよ、もういいよ。なんか普通にダラダラ雑談やるよ。いや、気落ちるって。
マジっすか。いやよさん、マジっすか。マジっすか。すげえ。もしよかったら DM から LINE ください、いやよさん。マジっすか。あ、連絡お待ちしてます。マジかよ。マジっすか。マジっすか。あ、すごい。あ、いやいや、全然よろしくお願いします。いやよさん、了解っす。あ、すげえな。選択してない。マジか、すげえな。いやいやいや、ちょっと嫌々コメントだからあれだけど。マジっすか。僕見てましたよ、子供の頃。マジっすか。やば。ありがとうございます。ぜひぜひ。なんか一回お食事でもできたら嬉しいです。じゃあすいません、皆さんありがとうございました。彩香ちゃんも電話かけてきてくれてありがとう。面白かったです。面白かったり、なんか応援したいなと思った人はぜひツイッターとかふわっちとかツイキャスとかフォローしてください。 YouTube もやってるんでぜひフォローお願いします。それじゃあ皆さんお疲れ様です。ありがとうございました。また明日。アイテムありがとう。マカロンありがとう。自分を偽っては来なかった。今この物語を君に捧げるよ。何もなかったはずの自分の中から捨てたストーリー。あなたの苦しみ悲しみを感じながら叫ぶ。ただ一つだけ Stand by me。